将来の夢を作文で書けと学校で言われたのですが、今やりたいことがありません。でもクラスのみんなは警察官や医師、美容師など将来の夢を持っています。将来の夢を持っている私は普通ではないでしょうか。いや、すげえ普通だと思いますね。あの学校の作文、まあ、夢を書けとか言われるんですけど、夢を書いたところで学校の先生がね、夢を叶えたとは限れないので、そんな人にね判断なんかできるわけないじゃないですか。だから意味ないんですよ、こういうことって。それだけど意味のないことでもなんか上に揺られてやんなきゃいけないっていう不条理を一回学ぶって思って、嘘でもいいので何か書いた方がいいと思いますね。将来に夢があるかないかを判断することは学校の先生はできないので、え、大丈夫、そんなの夢っぽいことが書いてあればいいんですよ。ただ警察官になりたい、医者になりたい、美容師になりたいっていうことを書いただけじゃないですか。この他のクラスメートは本当になれるかどうかなんて分かんないわけじゃないですか。意思がある、何かお題出されてそれに対する回答ができるかっていう能力ぐらいしか判断できないです、作文では。だから将来に夢はなくても別にさ、しょうがないです。まあ見つけりゃいいんです。僕だってまだ将来に夢ないんだから、いいんです、なくても。でも仮にじゃあ、学校の先生になるにはどうしたらいいかなっていうのを論理立てて書く練習だと思ってください。多分俺も悩みましたもん、やっぱ将来に夢書けって言われて別にないし、なんでそれ学校の先生言わなきゃいけないんだって思いますし、でもいいんですよそれは本当に。だから今だったら、今 YouTube にコメントしてんだったら、やっぱ YouTuber になりたいとかでもいいと思いますよ。なんでもいいんですよ、夢なんて。それについて説明する能力があるかだけなんで、ね、今あんまないけど、タウンページが開いてパッて開いたページに載ってる職業をもう夢にして、それについて書けばいいんですよ。それだけ本当に。その良し悪しなんてもう判断できないんだから、普通かどうかなんて考えなくていいです。みんな異常だし、みんな普通、みんな天才で、みんな凡人なんだから、基本的に凡人なんでね、いいですよ気にしなくて。因縁の相手がいます。その人にはしたたかな部分があり、自分を過信していて、一人称が姫です。人間として比べてはいませんが、悔しいほどに大嫌いです。今はこういう人もいると思ってますが、考えなくするにはどうするべきですか。いや、面白い人なので、その人のことは逐一報告してください。あの本当に面白いです、この人。その人のことは全部あのメモって、あのなんかちょっとでも絵描ける、漫画家志望のね、ツイッター上にいる絵描きの人とかに絵つけてもらって、ちょっと漫画とかにしてみたらどうですかね。すごく面白いです、その人。その人がどうなるか結構もう今僕は興味あります。結構な人が興味を持ってくると思います。その一人称姫の人物が成功するのか、あのむちゃくちゃ人に嫌われてのたれ死んでいくのか、どっちに転んでも面白いので、その人の情報監視だけは続けてください。多分何らかの財産になる気がします。はい、嫌いだろうな、その人のこと。俺も読んでるだけでめっちゃ嫌いだなって思うんで、みんなが嫌いになる人ってのはもう、はい、価値がある人物なので、みんなで監視しましょう。物事に対してモヤモヤして引きずってしまう性格なのですが、どのようにすれば引きずられずに流せられるようになれますか。はい、なんかなるほど、嫌なことがあってもそれをスルーしたいってことなんですかね。あの、まあ、もう個人的なやり方ですけど、100回ぐらいやるとどんなことでもある程度苦じゃなくなるんですよ、まあ、僕はですけどね。なんで怒られたりとか説教されたりとか嫌なことあった時に、なんか言ってらって心の中で唱えるようにすると、本当に人の意見って気にならなくなりますね。一回やってみるといいと思いますね。ただそれが自分の成長を止めるっていうリスクもあるので、世の中のね、その説教とかアドバイスって9割方どうでもいいことなんですけど、2割ぐらい本物も含まれてて、それがねその場ではなかなか判断できないので、人の言葉をその場で選択するっていうのはなかなか難しいので、あんまりスルースキルは高めない方が俺はいいとは思うんですけど、引きずってるってことはまあ思うところがある、ちゃんと後悔してることだったりすると思うので、一個一個解決した方がいいんじゃないですかね。そんな流さなくても、はい、解決できないことを流すということは問題の本質から目を背けてるだけなので、一回解決した方がいいと思いますね。どういうモヤモヤなんですかね。恋愛とかのことだったら忘れていいと思いますけど、なんだろう、失敗とかなのかな、この文面だけだと、難しいんですけど、あんまりその辺にあるスルースキルを高める方法みたいのは取り入れない方がいいと思います。スルーするっていうのはそれなりにリスクがあるので。カズレーザーさんはテレビや YouTube などさまざまなメディアで活躍していますが、してないんですけどね、芸能界に限らずさまざまな業界で有名になって、その業界の第一線で活躍できる人とそうでない、普通に就職して普通に働いて人生を終える人の違いは何だと思いますか。普通に就職して普通に働いて人生を終えることができる人が立派なだけで、普通じゃない人っていうのは普通じゃないことやってたまたま成立してるだけです。
ものを考えて生きているのは普通の人です。自分の意見でいいなら、私は一回しかない人生なんで、そんなに頑張りたくないっていうのがあるんですよね。なんで頑張ってなかったら、なんかこういう生活ができるようになりました。たまたまです。それは普通の人の方が偉いです。あ、28歳フリーランスのイラストレーターです。今自分はすごい恵まれた環境にいます。めちゃくちゃ自慢しますね。珍しいですね。なんかすごいな。お金も時間もある。今は生活の不満もない。不安もない。そして何よりイラストの仕事が好きです。でも今ある生活はこのままといつか必ずなくなってしまうと思って焦っています。そして焦っているのになぜか頑張れません。1週間のうちにやる気出してちゃんと働くのは 2,3 日だけ。仕事以外はもっと無気力です。仕事勉強体のトレーニングなどしたいのに気力が出ない。気持ちがあるのに気持ちがあるのにない。これはなぜなんでしょうか。気力の出し方、維持の仕方があれば教えていただきたいです。お願いします。1週間のうち 2,3 日やる気出して働いてるならもう同じじゃないですか。そんなだってもう海外とか見たら全然働かない国なんか山ほどあるわけですから、人間そんなもんなんじゃないですか。しかも誰から言われるわけでもないフリーランスという立場で逆に週 2,3 働けんだったらまあいいでしょう。あといつか必ずなくなってしまう、今ある生活はこのままだといつか必ずなくなってしまうと思って焦っていますって言うんですけど、焦る必要ないと思いますね。絶対なくなりますから。焦ろうが 焦りまいが今のある幸せなんじゃ絶対なくなるんですよ。僕はそう思って暮らしてます。なんとなく今ある程度の収入とかいただいてますけど、こんなんただ夢見てるだけなんで、いつか夢は絶対覚めるので、どうせ困窮するのはもう分かってるんですよ。でもいいじゃないですか、一回楽しかったんだから困窮したって、頑張っ今焦ってね、頑張ったからじゃあその将来が変わるのかってさ、分かんないですもんね。あでも今こんな恵まれた環境にいるんだから、もういっぱい天狗になった方がいいと思いますよ。天狗になれずに死んでいく人の方が多いんだから、一回ぐらい天狗になっておきましょうよ。別に思い出はね色褪せないんで、辛くなっても、ああの時良かったなって思えた方がいいと思いますね。まあ、あの時ねどっちろ あの時ああしたきゃよかったなって思うこともあると思うんですけど、それはどんな環境でもどうせ思うので、そんなにその悲観しないでください。不幸になると思って生活した方が楽だと思いますよ。分かってる不幸はそんなにね不幸じゃないんで、周りからねその強制的に不幸にさせられてるそういった環境の人はまた違いますけど、自分の選択でなってしまった不幸って別にそんな多分耐えられますよ。クラスに話す相手がほぼいません。孤独を紛らわす方法はありますか。話しかけたらいいと思います。孤独を感じてるから紛らわしたいんですよね。話してる間って事務的な話、例えば引っ越してガスとか水道を通すために電話するとなかなか繋がらないんですよ。で今繋がりにくくなってるのでしばらくお待ちくださいっていうのを無限に聞かされるんですけど、あれ聞いてる時ですら少なくとも孤独ではないんですよね。イライラはしますけど、もう機械的なものですら誰かと会話的なことをしてるだけで孤独ではなくなるので、話す相手がいないのが問題なんです。話しかけてみてください。意外と話してくれるんで。ほぼいないってことは意外といるんですもんね。全く話せないわけじゃないですもんね。この方は多分話しかけてみたらなんとかなります。大学生です。会話をすることに苦手意識があります。彼氏は本好きで哲学や政治法律といった多様な分野の話をしてくれますが、私はその話を全く展開させることができません。一応10で返すところが話の内容の分からないところを聞いて理解するので精一杯です。対等に話ができるようになりたいので読書を始めましたが、彼に追いつくのは難しいと考えています。お互いの知識より差がある場合どのように話を広げていけばいいんでしょうか。いやこれはだから彼氏がそもそもこれ会話が下手なんじゃないですか。あなたが会話苦手なんじゃなくて、なんでそもそもこの方が哲学や政治法律とも知らないのにその話をしてくる時点で会話が下手ですよね。会話というのは相手がキャッチしやすいボールを投げる、で相手のにもキャッチしやすいボールを投げてもらうっていうものなので、相手が取れないね、そんないやらしいコースの球投げるやつとキャッチボールして面白くないですからね。これは別にあなたが会話が下手なわけではないと思います。すごい喋るの上手かったり、プレゼンが上手い人ってやっぱすごい今増えたんですよ。プレゼンであったり動画で喋ったりするの上手い人増えてきたんですけど、そういう人が喋りが上手いわけではないんですよね。あの人たちはもうインプットしたものをアウトプットする能力がめちゃくちゃ長けてるだけであって、あと速さがあるだけであって会話が上手いわけじゃないんですよ。なんかよくわかんないけど人気ある飲み屋のお姉ちゃんとかで本当に全然喋れないけどうんうなずいてだける子みたいのがおっさんから人気だったりするじゃないですか。やっぱキャッチするのが上手い人の方がね会話って上手いんですよ。でゆっくり噛み砕いて一個一個返せばいいんで、一応10で返す必要なんかないんで、一応1で返してくれればいいんですよ。そもそもこのね相手が10投げてくる時点でどうかしてるんで、1ずつ交換し合うのが会話なので、
そんなことを気にする必要はないです。話は広げなくてもいいですよ。別に今のどういうこととかでも別にいいので、で一個一個、ね、分かんないことを潰していけばいいので、もう普通にゆっくり喋ってください。で分かんないことは分かんないっていうのが大事です。で相手が喋りすぎてたらちょっと喋りすぎですって言ってあげるのが大事です。それが楽しい会話です。恋愛関係で満たされたことがなく、とにかく満たされたい一心で恋愛ファーストの生き方になってしまい、そんな自分が好きになれません。どうしたらいいですか？恋愛だけで人間は満たされないので、恋愛ファーストってそんな生き方だと思います。他にも人生ってものを埋めるものはいっぱいあります。そうですね、まあ、恋愛ドラマとか恋愛漫画、恋愛映画、恋愛作品ってのは世の中にいっぱいあるんですけど、人間はそんな恋愛だけに夢中になるほど暇じゃないです。他に満たすものいっぱいあるので、恋愛はもう20番手ぐらいに置いてもいいと思いますよ。上司への不満、ちゃんとなんか墨付き括弧でこう書いて、職場の上司が仕事をしません。上司の分まで我々部下と同僚が夜遅くまで仕事をしていることに納得ができません。気にしなければいいと言われますが、毎日その姿を見るのに気にならないわけがないのです。あ、いや気にしなければいいっていうアドバイスはこの場合全然関係ないですもんね。それは気になるでしょう。この上司はそんな仕事しないのに上司にいるんですもんね。コネ入社なのか、なんかその全然違う要因があるか分かんないですけど、仕事をしないのに上の立場に立てるっていうのはめちゃくちゃ学ぶべきことだと俺は思いますね。こんな楽なことってないじゃないですか。これを書き込んでくれた方とか他の方がその分の埋め合わせをしてるわけじゃないですか。人の上に立つと多分そういうことだと思うんですよ。自分がやらない分を周りに投げる能力に長けてる人が多分指導者になるんですよ。上司とかになるんですよ。能力、今仕事をしている実務能力とは違う能力だったりするので、気にしなければいいというか、この上司から学ぶことはもしかしたら多いかもしれないですね。嫌なやつだと思いますけど、チームの中のリーダーって意味では失格だと思うんですよ、不満が生まれている以上は。でも別にこの上司がこのポジションをずっと維持することにだけ不信してると仮定すれば、この上司は大成功ですよね。しかも結果としてこの方も気にしなければいいのかなみたいな、その目を背けるっていう判断をされようしようとしてるじゃないですか。下克上する目も積んでるっていう意味では、この人は自分を守る術、この上司はマネジメントがめちゃめちゃうまい気がしますね。どうされますか？僕なら、カズさんならどうされますか？僕はもちろんこの仕事辞めます。こういう職場が成立してる職場はやっぱ不健全なので辞めると思うんですけど、まあでもどっかのどの会社に行ってもこういう人はいると思うし、こういう人は意外と仕事を失わないんですよね。だって自分の時間があるからスキルをめちゃくちゃ高めることができるんで、結果ヘッドハンティングされていろんな会社うまく渡ってる人ってこういう上司なのかもしれないですね。嫌なやつなんですけど、嫌なやつかいいやつかと年収を上げる上げないって全然違う要素だったりするので、不満かもしれないですけど、めちゃくちゃ不満だと思うんですけど、この上司はなんか参考にすべき点は俺は多いと思います。嫌なやつです多分。俺もう会ったことないけど分かります。この方が思う通り絶対に嫌なやつですこの上司は。でも歴史の人物もそうじゃないですか。嫌なやつだけど成功談としてみんな聞いてるじゃないですか。みんなどうしようもないやつです。歴史の人物なんて人殺しまくってるし狂ったやつばっかなんですけど、でもそこから学ぶことは多いわけで、それとすごいスケールの小さい版なのかもしれないです。ただこいつのやり口を参考にして転職を成功させるのが俺はいいと思いますね。この上司を追い出しても、このコメント書かれた方はこの上司ほど多分心が嫌なやつじゃないから同じような上司になれないと思うんですよ。この会社の仕組み上こういう嫌なやつしか多分上司になれないって形なんで、この会社ではこういうこのコメント書き込んでくれたような心の澄んでる方は出世しづらいんじゃないかなと推測できるので、もっと健全な会社、実力を正当評価している会社に転職するか、この上司のこの技術を盗むかの二択かなと思いますね。まあでもね、一言だから言いますけど、転職した方がいいですよ。あんまいい会社じゃないんじゃないかな。すいませんね悪く言って、でもちょっとパッって目についたんで、はい、仕事でやらないやつが出世するってどこの世界もそうなんですけど、本当にどこの世界もそうなんですけど、でも成功者って大抵仕事してないですからね。努力はするけど仕事はしないんでね、まあ、すごい縮図を見た気がしますね。来年から高校教員になります。私は勉強はもちろんですが、生徒が自分で考えて生きていけるような考える力を養えるような教育をしたいと思っています。理想的な教員像について教えていただきたいです。
はあ、なるほど。今の学校教育でどんな科目がちょっとあるか細かいの分かんないんですけど、暗記科目なんかどうでもいいから数学勉強しなさいって言ってくれる人が僕はいいなと思いますね。別に数学にこだわらなくてもいいんですけど、あの普遍性のある学問、そして頭を使う学問って結構教科の中でも限られるので、まあ、実用性が高い学問って意味ではその情報処理プログラミングとかもすごいいいなと思います。でもやっぱ数学が一番いいんじゃないかな。数学の勉強苦じゃなくなるとやっぱ考えるってことを苦じゃなくなると思うので、あとは将来の税金のこととか教えてくれる先生がやっぱ一番いいなと思いますね。大学生で実家を離れて一人暮らししているんですけど、知り合いが一人もいなくて不安です。友人などの作り方などのアドバイスが欲しいです。サークルなどはコロナでやってないです。大学もリモートなんですかね。まあそっか、でもリモートで一緒だからって別に顔見知りってわけじゃないのか。でこの感じだとまだゼミとか入ってない1年生2年生ってことだと思うんですけど、まあ同じような悩み持ってる人はいっぱいいると思うので、同じ大学に所属している人が多い、学生が多い SNS とかコミュニティはあると思うので、そういうところに入ってみるのがおすすめなんですけど、往々にしてそういうところってすごい詐欺まがいのところが多いので、そこは気をつけた方がいいですね。寂しいとね、どうしても本当にうさんくさいところに飛び込みがちなので。そうですね、どういう友達が欲しいかによりますね。なんか趣味あると思うんですよね。そういうところで大学関係ないコミュニティ見つけるのがいいんじゃないかなと思いますね。ただその詐欺まがいであったり、うさんくさい宗教であったり、すごい強いイデオロギーを持った集団とかに関わらないようにしてください。だからなるべく素性を明かさずに最初はそういうところに参加するのがいいと思います。こういう子が一番反社会的な組織に引っ張り込まれやすいので、これはそうね、難しいな。でも SNS だけで作んない方がやっぱいいですね。そうですね、危ないな。僕だったら我慢します。もうしばらく我慢しますね。焦って作る友達ってろくなやつがいないので。恋人が異性と話をしたり仲良さそうにしていると嫉妬のようなモヤモヤした気持ちになってしまいます。どうしたらこんな余計なことを考えなくて済むでしょうか。はあ、どうなんですかね。でもこの方は感覚的に恋人から愛されてるなっていうのは感じるんでしょうか。感じるんだったらまあ、ね、いや気持ち悪くなしょうがないじゃないですかね。それだけ自分の恋人だからね、やっぱすごい素敵なわけでしょ。もしかしたら他の人が狙ってるんだって不安になるぐらい素敵なんだったら、やっぱそれはやきもち焼かざるを得ないんじゃないですかね。余計なことを考えてるわけじゃないと思いますけどね。すごく素敵なパートナー見つけたんだから、そのパートナー逃がしたくないっていうのは普通の考えだと思いますね。でもどうだろう、例えばその人が過去に浮気とかしてたっていう経験があってだとしたら、それはまた違う話になってくるんでね。余計なこととかじゃなくて、それはもう防御本能として感じてることだと思うので。ただやっぱ恋人側としては、その恋人側としてはちょっとしたことでやきもち焼かれるってすごくしんどかったりするので、あまりやきもち焼いてるってことは、まあ1回2回伝えた方がいいと思いますけど、やめてとかはそういうことしないでとか言わない方がいいんじゃないですかね。やらざるを得ないことってあるんですよ。他者と会話ってしなきゃいけないので、で他者と仲良くした方がメリットが多いので、社会っていうのは感情とか恋愛とか性欲愛欲とか関係なく人とは仲良くした方がメリットが多いって感じてるから、恋人もいろんな人と仲良くしてるんですよ。なんでそこは割り切った方が、割り切る術を身につけた方がいいと思います。長く友達だった方々と最近、ママ友だった方々と最近いろんなことがあって距離を置きました。私にも非があったのかもしれませんが、なんとなくもう無理な気がします。私は広く浅く付き合えるタイプではなく、友達は決して多い方ではないので、これからまた仲良くなれる人ができるか分かりませんが、それも寂しい気はします。職場は楽しいですが友達はいません。カズレーザーさんは心を許せる友達はどのくらいいますか。心を許す人は、ほぼいません。でも友達はいっぱいいるつもりです。別に友達だから心を許していいってもんじゃないじゃないですか。むしろすごい大事な友達だから、あんまり心は、ね、明けすけに開きたくないなって思います。大事な人だからこそ。ただママ友さんなんですよね。そのすごくドロドロした世界だというのを僕も聞き感じでしか知らないんですけど、よく聞きます。人並みですけどマウントの取り上げはどうとか、そういう話ばかり聞くんですけど、ただ結局それって子供のための付き合いなんじゃないんですか。僕ちょっとわからないんですけど、子供もいないので。子供が人質に取られてるような環境だったりするから、あやばい結局付き合わなきゃなっていうのだとしたら、
そうじゃないんだったら別に自分の子供が同級生っていうだけの接点の知り合いと仲良くする必要なんかないですもんね。もっと自分のパーソナルな部分が共通点があるような人を探した方が全然楽しいと思いますね。友達は増やすと思えば、まあ、増やせると思いますので、一回めっちゃ増やすのがいいと思いますね。友達で仲良くなくなったと思ったら切ればいいんで、友達って本当に無限に候補がいるので、あんまりそんな気にしなくていいと思いますよ。増やそうと思ったらマジで簡単に増やせます。その中から選んでいきましょう。みんなそうやってるんで実際。うわー、これすごいな。受験関連の仕事をしています。小中高どの学年の生徒にも勉強しなくてはならないことへの理解ができないままモチベーションを低く通っている子どもたちが大勢います。受かるためなどという目下の目標を掲げたところで刺さるわけもなく、何かいい刺激の仕方などはありますでしょうか。うわー、すげえ卑怯な方法なんですけど、勉強せずに失敗した人と勉強して成功した人をずっと教えるのがやっぱいいですよね。勉強しねえとダメなんだっていう洗脳に近いやり方なんですけど、でも世間は勉強しなくても成功した人の話はして OK だけど、勉強せずに失敗した人の話ってなんかタブー視されてますよね。どっちが多いかって言ったら、まあ、努力なので、努力せずに成功するのと努力しないで成功するのと、努力した方が成功確率は上がるっていうのは理解しやすいはずなんで、その話した方がいいんじゃないかな。どうしてもね、やっぱこれはまあメディアとかの我々のやってることの責任でもあるんですけど、バカでも有名になってお金稼げるみたいなことをなんかね情報として伝えがちなんですけど、やっぱそんなことないと思うので、勉強した方がいいですよね。勉強しないとダメだっていうのは伝えた方がね。どうなんだろう、でも受験関係のお仕事されてるんですもんね。多分塾にとかそういう学習塾関係のところに通われてる子に対してモチベーション上げたいってことだと思うので、勉強しないとマジやべえぞっていうのをちょっと怖がらせてもいいんじゃないかな。勉強ぐらいの努力もできないとやっぱ何事も失敗しそうですもんね。これはでも大変なお仕事されてると思いますけど、ぜひ少しでもなんかのね、こんなざれ事が何かのプラスになったらありがたいですね。いや本当頑張っていただきたいと思います。はい、一人でも多く合格者を出してあげてください。留年についての価値観が聞きたいです。将来をどれぐらい考えてるかなんですけど、いい会社入って定年まで、まあまあもちろん会社は変わったり転職はしたりすると思うんですけど、社会人のイメージが会社勤めの人、会社人だとしたら留年はあんましない方がいいと思います。日本の昔からの社会制度とか会社の仕組みですよ、その年功序列制度で考えると、年収ってのは基本的には上に上がっていくようなグラフを書くじゃないですか。で、一番高くなった時に退職するんですよ。ここが留年することで1年入社が遅れるとちょっと前で退職するんですよね。一番高い地点がどんどん前に来ちゃうんで、早めに会社に入った方がいいです。これはもう昔からの日本の会社の価値観ですけどね。ただ今おいくつなんだろうな、ちゃんと転職とかいっぱいできる社会になるかもしれないし、そういう働き方目指した方がいいと思うんで、そんなに留年気にしなくてもいいと思いますね。ここのは我々が就職するときにみんな考えてた意見なんで、もうだいぶ古い考え方だと思います。留年気にしなくていいんじゃないですかね。無駄な留年はしない方がいいですよ、お金かかるから。遊んでて留年するやつはもう大学辞めた方がいいですからね。そういうんじゃないなら留年は別にしても気にしなくていいと思います。ただその試験に落ちちゃったとかそういう留年はやっぱ勉強が足りてないんで、それは避けた方がいいと思いますね。YouTuber にガチ恋してしまいました。相手からしたら完全に一人のファンでしかないと思うんですが、この恋叶える未来ってありますか？ないと思いますよ。でもその YouTuber がファンに手を出すタイプの子だったら簡単に関係を持つことはできると思いますけど、基本的に YouTuber ってみんな頭いいので、ファンはファンとして対応するはずです。ファンを独立した一人の人間、自分と同レベルの人として対応してたら身が持たないので、基本的にファンはファンとして対応してます。でそれが大人の対応なので、はい、あなたが YouTuber から見てメリットのある行動を取らない限り、例えばもううなるほど金持ってて毎回スパチャしてくれる、年間数千万スパチャしてくれるとか、もしくはなんか同じような職業をやってるとか、会社経営しててなんかこの人を CM に使う広告案件を渡せるとかじゃない限り、ファンはファンなので
ガチ恋するぐらいだから多分人気な YouTuber なんですよね。100万人とかいる、何百万人っている数字の中の一つでしかないので、あ、絶対にかなわないです。あの憧れの対象とこういう恋愛関係になるのって基本的に無理なので、はい、それは諦めるとかじゃなくて、はい、無理だと思ってください。漫画の中のキャラクターと恋してもやっぱ結ばれるのは難しいですよね。それに近いものだと思います。現在大学2年生です。時給労働が嫌で自力で稼ぐ術を身につけようと思い切って長年勤めていたバイトを辞めました。しかし本当にこれで良かったのか、将来の不安が大きく膨らんでしまい全く先に進めません。おお、いや正しいんじゃないですか。時給労働ってのは本当に良くないことなので、自分の時間を決められた額で売るっていうのが、まあ、時給労働です。時間を売ってるので自分のスキルで対価が得られないので、マジでバイトとかってやめた方がいいです。特に若いうちはすごくいいこと言ってるじゃないですか、自分で稼ぐ術を身につけようと。本当に若いうちにちゃんとやったら簡単にお金って稼げるので、はい、若いうち大学生でバイトするなんてマジで愚の骨頂だと思いますね。一番無駄なことだと思います。まあ、例えば何か投資とかするから元手がいくら必要とか先々があるなら、まあ、分からんでもないですけど、基本的に学生がバイトするのはマジでやめた方がいいと思います。そんなことするよりなんかちょっとしたことで金くれる人探した方が絶対ですよ。そっちの方が絶対得です。やっぱ承認欲求とかそういうのが多いですね。周りのことを気にしないようにとか、いや気にしないことはできると思うんですけど、あんまりいい表現じゃないですけど、村社会みたいなところに住んでたら周りの人数が圧倒的に少ないと影響を受けることとか影響がすごい大きいんですよね。他者との分断をするのが難しくなるんですけど、ある程度都会人が多いところに住んでるんであれば逆に孤独に生きるのってそんなしんどくないので、 SNS とか片っ端からやめるのが俺はいいと思いますけどね。誰からも注目されてなければ承認欲求もクソもないんで意外と楽なんですけどね。いいねは欲しいのかな。で、承認欲求に振り回されがちですって言ってる人には、でもこれ2いいねついてるからよかったじゃないですか。おめでとうございます。いいねを気にしない方法ありますか。でもそれに気にしない方法がありますかっていう質問にいいねがつくんだから、これなんかすごい新しい永久期間が発明されましたね。いいんじゃないですか。なんかね、気にしない方法を提示する人はもちろんいいねはすごいつくんですけど、気にしない方法って何のかなって悩んでる人にもいいねがつくんだから、共感されてんだからいいんじゃないですかね。今後もいろんな共感を生みそうな悩みを周りに提示してほしいですね。悩んでるってことだけでいいねがもらえるなんてなんかすごい効率的な話だと思いますね。中2です。陸上競技部に所属しているのですが、高校は短期留学もしてみたいので、うわめっちゃいい夢ですね。部活時代入らないつもりでいます。おいおいおい、だけど高校の部活の友達は一生もんになるし、部活の友達がいないとなるの学校生活息苦しくなりそうで不安です。このことについてどう思われますか。高校の部活の友達が一生もんにはならないケースの方が多いとは思うんですけど、なぜ一生もんになるって思ったのかちょっと分かんないですね。どの友達が一生もんの友達になるかなんて、もうやっぱいろんな人と付き合ってないと分かんないので、短期留学もしてみたいっていうのがなんかより強いなんか魅力的な目標に思えるので、そっちを優先するなら別に部活がどうなんて気にしなくてもいいんじゃないですかね。高校での短期留学っていうのは高校の時しかできないので、そっちの方がおすすめですけどね。まあそういう意味では高校の部活っていうのも高校の時しかできないので、どっちもどっちではあるんですけど、今はでも先に出てきた高校は短期留学してみたいっていう夢の方がやっぱ先に出てくる分強いと思うので、そちら優先したらいいんじゃないかなと思います。今まで人を見下したことはありますか。めっちゃあります。みんなあるでしょそりゃ。いやめっちゃあるでしょそりゃ。ない人いるのかな。います。路上で寝てる人とかベロベロになって寝てる人とか、やっぱね俺も自分がそういうことしてたから分かりますけど、あれをやる必然性とかって何もないし、あれで誰かが幸せになることもないですよね。自分だけが幸せなだけで、自分がそうやって迷惑かけてたのを覚えてるから今でもそれをやってる人やっぱ見下しちゃいますもんね。元彼と別れて寂しくてたまりません。次の人と出会うのが待ち遠しくて辛いです。次の人がいるとは限らないので、元彼と鞘を戻すのもありなんじゃないですかね。12歳年下の職場の男性のことが好きです。おー結構したっすね。今彼女はいないようですが好きな子はいると話してくれてます。あーじゃあ難しいのかな。彼はおそらく私に対して何でも話聞いてくるお姉さん的な思いなんだろうなと思ってます。なるほど。お姉さん的な人だと思ってますって
感じる場合って往々にして何とも思ってないケースが多いので、今のところ難しいと思いますね。どうしても可能性があると思って今文章を書かれてますけど、可能性はないケースの方が僕は多いと思いますね。お姉さん的な人って何とも男性は何とも思ってないことが多いです。お姉さんと付き合いたいと思うのはゲームとか二次元の世界だけの話で、実際お姉さんと付き合いたいとはやっぱあんま思わないので、ちょっと難しいんじゃないかなって思いますね。一人暮らし、ソロ活動が楽しすぎて結婚したくないけど老後に孤独死はしたくない場合はどうしたらいいでしょうか。同じ気持ちの人が多分いっぱいいるんで、ここで募集したらいいと思います。もうすぐ資格試験なのですが、大学受験に失敗したトラウマでどれだけ勉強したとしても本番で弱気になってしまいます。本番に強くなるにはどうしたらいいでしょうか。いや、本番に強くなる方法はないんですよ。強い弱いじゃなくて、できるできないの話なんで、特に勉強って別にその日のモチベーションとかで点数がそんなに大きく上下するわけじゃないんで、夜中寝る前にアナログ式の目覚まし時計用意して、いつも起きる時間よりちょっと前ぐらいにランダムでガッて目覚ましかけて、トリッキーな時間にジリリってなってパッて目覚めて、その瞬間模擬試験とか受けて、それでも合格点が取れるようにとか、圧倒的に不利な状況を何回か経験しておいた方がいいと思いますね。まあ模擬試験とかはいっぱいあるわけじゃないですか。手元に多分そういう資料があると思うんですよ。それ経験しておくと、あ、それでもこんなやべえ状況でも合格点取れるんだから、可能性としては受かる確率の方が高いだろうって、なんか自分を納得させる材料が増えると思うんですよ。弱気とか強気とか、逆に強気になる理由を探すのは一番良くないことなんで、弱気でいた方がいいと思います。モチベーションだけでね、本番に強気になる方法を見つけるぐらいならその時間復習に当てた方がいいと思います。読書を習慣化させるいい方法ありますか。これ最近見つけましたね。まあ、どうしてもやっぱ本めちゃくちゃ買っちゃうんで、僕も積読しちゃうんですけど、全部今本を玄関に置いてますね。家出入りするたびに、朝外仕事行く時とか疲れて帰ってきてる時、必ずもうドア開けると本があるんで、もう読まなきゃっていうバイアスがすぐかかりますね、スイッチが。俺何やってんだって毎回げんなりするんで、必ず出かける時に本パッて取って、それ持ったまま歩いてるんで、移動中とか開かざるを得ない状況にしてます、ね、ただそこまでして本って別に読まなくてもいいんで、情報面としては別に何でもいいっちゃいいんですよね。初対面の人と仲良くなる時のコツ的なのはありますか。これは本当に仲良くしてくださいっていうのが超いいと思います。初対面なんですけど、なんか仲良くしたいですって言うと、はっきりノーって言いづらいんで、ちょっと仲良くしてくれます。私は人が困ってるのを見るとすぐに手助けせず、助けてほしいと向こうから声をかけられるまで眺めてしまいます。もうこんな性格の人間はどう思いますか。いや、人との距離の取り方が上手だと思いますね。なんかこっちから助けると困ってないですって怒る人もいるのも事実ですし、でも絶対に助けないわけじゃないですもんね。もう必要とされれば絶対に協力するっていうのは上手な生き方をしていると思います。7年間好きな人がいます。でも関係を壊したくないから思いは隠しています。は、関係を壊したくない気持ちとどんどん欲が出てしまうの両方を満たすのは不可能ですか。不可能でしょう。なんですかね、関係を壊したくない、そのパートナーとかの関係ではない、恋人っていうわけじゃないんですかね。でも好きなんですね。7年、この方がおいくつか分かんないですけど、7年経って進展ないなら多分脈はないんじゃないでしょうか。最近どうしても欲しい服、欲しいカバンがあるのですが、ネット通販なのでなんか怖くて買えません。いいですね、いい悩みですね。ああ、分かります。俺も服はやっぱね、サイズが全然合わないことが多いのでやっぱ買えないですね。いや、服はね、実際にやっぱ着たくなるよね。でもどうだろう、一時はファストファッションが主流になったからネット通販でもよかったけど、なんかもうそういうんじゃなくなるでしょ。ある程度いい服をみんな着るっていうのが主流になるなんていう記事最近読みましたけど、まあ、僕洋服とかファッションほとんど興味ないんでちょっと分かんないですけど、あんまネットで買わなくてもいいじゃないですか。俺もネットでは買わないですね。せっかくいい服買うならやっぱちゃんと判断したいし、まあ今はね、なかなか買い物行けない状況があったりすると思うんですけど、やっぱりこだわって買った方がいいと思います。こんなに温暖化が進み、どんどんと辛い異常気象が待っているのに、なぜ子供を産む人がいるのでしょうか。わあ、面白い。なるほど、まあ、多分未来があんまり幸福に思えないから、そんな状況、未来が暗そうなのになぜ子供を産むんだろうっていうことなんですかね、この方の意見。未来が
辛いのにこの方もなぜこんなコメントして生きてるんだろうって話になりませんかね。みんなそんなに絶望してないってことだと思いますよ。どうしても一人暮らしがしたいのですが、お金がなさすぎて生活するの精一杯で一向にお金がたまらず、全然一人暮らしができそうな気がしません。一向にお金がたまらず、都内は高いんですけど、地方行ったら全然やりようはあると思うんですよね。どこでどういう一人暮らしをしたいのかによりますね。若いうちにこれはやっておくべきというと思うことがあれば教えてください。うわ全然わかんねえな。若いうちにこれやっておくべき、男性か女性がわからないんですけども、お腹いっぱい揚げ物とか食べといた方がいいと思いますね。これを書き込んでる方が何歳かわかんないですけど、まあ10代20代の方が多いと思うんですが、10年後本当に揚げ物って食べられなくなるので、体がマジで受け付けなくなるんですよ本当に。俺もある程度収入余裕が出るようになったら腹いっぱいとんかつ食おうと思ってたんですけど、収入余裕が出てきた頃にはとんかつを全然美味しいと思わなくなっちゃったんですよ。こんな不幸はないので、若いうちにやっとくべきってことは若いうちしかできないことなんですよ。それは意外と勉強じゃなかったりするので、勉強は何歳でもできるしね、多分90ぐらいまでみんな生きるので、そんなに焦んなくてもいいと思いますね。彼はずっと嘘をついていました。失恋したショックからどう立ち直ればいいですか。マラソンとかハマったら結構恋愛とかどうでもよくなりますよ。1年経てば失恋って本当どうでもよくなることが大概です。失恋したショックってマジで人生において大抵変みたいなもんです。気分を上げる方法を教えてください。鼻歌何曲ぐらい歌えますかね。鼻歌で歌える曲って多分自分にすごいフィットしてると思うんですよ。なんとなく覚えてるから、で別に大声出さなくてもなんとなく気分が上がるものです。そういう曲だけ聴き続けるのがいいと思います。別に 2,3 曲でいいと思います。もう今すでに自分にフィットしてる曲を一生聴き続けた方が多分幸せだと思う。音楽聴きながらの勉強ってどうなんでしょうか。人によると思いますけど僕は結構しています。メリットデメリットがあれば教えてもらいたいです。メリットは勉強ができる、デメリットは集中力がちょっと落ちるってことじゃないですかね。聞かなきゃできないんだったらもう聞くしかないと思います。職場に人によって態度を変える人がいます。挨拶も私がすると蚊の鳴くような声で返事です、うん、上司や敵に回せないような同僚には元気な声で挨拶しています。まあ、イラッとするとイラッとしないようにするにはどうしたらよいのでしょうか。上司や敵に回せない同僚っていうのはその人によっとってメリットがあるんだから、体力を消耗してでも大きな声を出すってことですよね。あなたはその人にとってメリットがないから体力を消耗しないようにするために声が小さいってことじゃないですか。それが事実です。同僚よりもその人にとって大事じゃないっていうだけの話ですね。そりゃそうじゃない。社長来たらみんなハキハキ挨拶するじゃないですか。イラッとするんじゃなくてがっかりした方がいいんじゃないですかね。やばい下に見られてるっていうふうに考えた方がいいと思います。好きになれないかも、好きになれないかもと思い付き合って1ヶ月で別れてしまった人を半年近く経っても忘れられません。今思えばとても理想的な方でゆっくりと距離を取ってもらえれば好きになれたのかなと日々悶々としています。もう終わったことだと割り切って次に進むためにいい方法ありますか。文明を読んだ限りこの方のわがままで別れたんだから別れた相手はもうあなたのこと好きじゃないと思います。割り切るも何も次の恋愛を探すしかないんじゃないでしょうか。もう絶対に戻ってこないと思いますね。なんかまだいけるってどうしてもね、自分から別れたって思ってる時っていつでもやり直せるって思いながら行きがちですけど、人間ってすぐに次の好きな人を見つけることもあるんで、もう元の際に戻んないで、はい、忘れるしかないですね。何にもならないです。可能性はゼロです。いろんなジャンルのおすすめの本が知りたいです。読みます。勧めたら読んでくれるんだ。私の周りでちゃんと読んでる人が一人もいないんで、ぜひ読破してほしいんですけど、今はねネットで読めるんですけど、 iPhone の取扱説明書を最初から最後までちゃんと読んでほしいですね。そういう人に会いたいですね。あれを読んでる人っていんのかな。今ネットでね手元に来ないですもんね、紙では。 Q&A 形式で多分アクセスしたら全部出てくるぞ。あれを全部読破してほしいですね。Q&A で読破したとってマジで役に立たないんで。あれ予備校に通ってる JK です。
JK 女子高生ってことですよね。要潤じゃないですよね。15歳ぐらい年上の塾講師がかっこよく見えて仕方がないです。どうしてなんでしょう。本当に好きになりそうで困ってます。あ、好きになったらいいんじゃないですか。どんどん恋はした方がいいと思いますよ。恋いっぱいしとかないと、あの一個一個の恋にすごい価値があるものだと思っちゃうんですよね。この塾講師の方見たことないんで分かんないですけど、多分あのどこにでもいる人です。でどこにでもいる人を好きになるんですよ、人間は。でどこにでもいる人だったって気づいて恋は冷めるもんなんで、あの気づくまでの過程がやっぱ恋ってすごいワクワクして楽しいので、いっぱい恋はした方がいいです。そうじゃないとあのどこにでもいるってことを認められないままあの人生過ごしちゃうっていうすごい損なことをしちゃうので、やっぱそれをねいっぱい経験しておかないと、誰かを好きになってることでもう自分のねキャパがいっぱいいっぱいになっちゃうんですよね。恋愛だけに夢中になっちゃうんですよ。恋愛ってすげえ簡単なことなんで、そんなに人生のキャパ取られるようなものじゃないんで、あ、また好きになったなぐらいで過ごせるようになるまでいっぱい経験して慣れておいてください。ただ予備校はお金払って通ってるんで、授業に集中した方がいいと思いますね。努力していると考えている時点でお前には才能がないと上司に言われた。自分は納得できていません。はあ、僕もそう思います。努力ってのは才能がない人がすることなんですけど、才能がなくても結果さえ出ればいいので、まあ、結果が出てれば別に上司が何て言うか関係ないんじゃないでしょうか。才能なんかない人がほとんどなんで、なので努力してるので、はい、別にこの上司は間違ったことは言ってないし何も言ってないようなもんですね。気にしなくていいんじゃないでしょうか。受験勉強は独学でしたか。独学って何なんですかね。塾は行ってました。予備校は行ってました。でも予備校行っててもあんまちゃんとやってなかったかな。独学に近いかもしれないですね。予備校も出席するけど途中で内職がしてたし、あれ何の意味もなかったですね。何やってたんだろう。でも結局もう受験前になるともうここをやるしかないってのが見えてないと、多分予備校に行こうがいい人に教わろうが多分落ちると思うんですよ。ベタにやっぱ参考書1個丸暗記とかしてましたね。ページ数ぐらいまでなんかファッて頭に出るぐらいまで暗記してましたね。過去のトラウマを忘れるにはどうしたらいいでしょうか。いや無理でしょう。昔 USO Japan っていう番組で心霊写真とか心霊動画とかすごい特集してたんですよ。未だにそれを思い出して夜中パッて起きますもんね。そんなちっちゃいことでもずっと忘れられないから、トラウマだって思えることなんかもう絶対忘れられないですよね。その分楽しいことをいっぱい、何でもいいからしょうもないことでも楽しいって思うことをストックしてって、例えば夜寝るときにトラウマ回を引かないようにするっていうことですよね。そのためにはどうでもいいことでも楽しいって思った方が得だと思います。アイドルに本気で恋してしまっています。芸能人の方からしてファンに恋愛感情を抱かれるのはやはり厄介でしょうか。アイドルっていうのは疑似的に恋愛をしてもらうことをなり合いにしているので、多分そんなに厄介に思ってないと思います。そういうもんだなって思ってます。でも向こうがあなたに恋をすることは 100% ないですね。でもそういうもんだと思って付き合うのがいいと思います。どうやって頑張っても付き合えないです。アイドルの周りにはめちゃくちゃな美男美女がいるので。私の周りには苦手な上司や先輩がいます。生きていく上で苦手だと感じていても一緒に生活したら働かなくてはならない場面は多々ありますが、メンタルの弱い私はそのような関係が余計にストレスに感じてしまいます。苦手な人たちと上手に付き合うにはどうすれば良いでしょうか。苦手な人とどんだけ苦手だとしても一緒に働かなければいけない場面があるんですね。ってことは多分それは向こうも一緒なんですよね。向こうもこの質問されてるサンドウィッチさんと苦手だなと思ってても一緒にいなきゃいけない、多分同じようなストレスを感じてるんじゃないかなと思うんですよ。なので、メンタルが弱いんでしんどいかもしれないですけど、どうせ自分だけが嫌な思いしてるって思うんだったら相手にも嫌な思いさせた方がいいと思います。その方がその時間楽しいんじゃないですかね。相手もね多分嫌がると思うんですけど、でも相手もね一緒にいなきゃいけないっていう同じ縛りがある状況なので、嫌なことのやり合いをしてください。プライドを捨てるにはどうしたら良いですか。おい、なんで捨てたいの。いやこれはでも簡単ですよ。やっぱ今多分 お家にいらっしゃるのかな、ちょっと分かんないですけど、もしお家にいらっしゃるんだったらその格好のまま外出てナンパするとプライドやっぱすぐ粉々になるんでおすすめですよ。ナンパはいいんですよ、本当にプライドなくなるから。ホストの人ってすっごいかっこいいなって僕思うんですよ。やっぱそれってプライドがやっぱないからなんですよね。客引きとかしてる人ってやっぱすっごく積極的だな。どんどん人に仕方されるけどガンガンやっぱ行くんですよね。あれは学ぶべきところだって。かっこよくないじゃないですか。もう
どんどんいろんな人に街行く人に声かけてキャッチするって、それができるから自分のフィールドに連れてきた時にめちゃめちゃかっこいいことができるんですよね。両方持ってるからホストってすげえなって本当思うんですよね。はい、プライドしてますってできる人たまにいるんですよ。そういう人聞くとやっぱそういう経験とかしてたりとか、僕の中では共通点ナンパ上手な人はプライドないですね。職場の7歳年下の女の子が最近明らかに私に対して横柄な態度で嫌いオーラ全開です。私は一応その子の部長なので仕事やりにくくならないためにどんなにクソで偉そうにされても当たり障りなく接してます。仕事もろくにできないくせに横柄な態度がとてもうざいのですが、どうすればもっと態度が改善されますか。直接言うと喧嘩になりそうです。直接言わずに、その人を解雇した方がいいと思います。解雇するように仕向けてください。それが上司のマネジメントです。全部が嫌になっちゃう時の対処を教えてください。生きていくのつらい。うわ大変ですね。嫌なこと全部やめるのがいいと思いますね。辛い条件を上げてってそこから逃げるのがいいと思いますけど、逃げるのには逃げるので努力が必要なので、そこは頑張ってほしいですね。今の現状ただしんどいから嫌だっていうのは簡単なんですけど、嫌なことから逃げるっていうのもね、逃走するのにも体力は必要なので、その体力を今つけておくのがいいと思いますね。一方的に言われたりするととっさに冷静に言い返せなくて悔しい思いをいつもしてしまいます。何か良い方法はないでしょうか。一方的に言ってくる人がいる状況っておかしくないですか。その人と離れた方がいいんじゃないですか、ね、もしくはその環境が間違ってると思うので。ただそれが上司からの命令とかなんか社会的に上下の関係があるんだとしたら言い返す必要はないと思います。他のところで解消する方がいいんじゃないですかね。言い返すのは別に言い返す必要はないと思います、ね、人に言われた言葉を過剰に受け取ってしまい相手にそのつもりがなくても傷ついてしまいます。鈍感になるにはどうしたらいいんでしょうか。2回に1回人の言うことを無視すれば自然にそれが身について鈍感になれると思います。全部聞かなくてもいいんで、あなたの周りどれぐらいの人が、この方の周りどれぐらいの人がいるか分かんないですけど、みんな同じようなこと言ってるんで何か仕方しても大丈夫なんで、それが慣れてくると、はい、鈍感になるの楽になると思います。人ってなんで生きていると思いますか。愛されるために、それともなんとなく生まれてきたから生きるのでしょうか。だこういうどうでもいいことを考えられる余裕があるのはもう生きててよかったって思いますよね。哲学ってやっぱすげえ難しいんですけど、ちゃんと理解できてない生病法の哲学ってすっごい楽しいんですよ。なんか考えた気になれるというか、なんか高尚な時間を過ごした気になれるん でこういうことをなんで生きてるんだろうとか考える必要が全くないことを考える余裕があるのってやっぱ幸せだと思いますね。生まれてきてよかったと思いますね。人生における勝ち組と負け組とは何でしょうか。あともしよろしければ自分を愛する方を教えてください。勝ち組負け組はうわ難しい質問ですね。まあ、勝ち負けを決めるのか。だからもう絶対的に自分より負けてる人を早めに見つけた人はずっと勝ち組なんじゃないですか。例えば収入って意味ではベゾスとマスクでいろいろね上下したりするからね、株価の変動でそれぐらい熾烈なわけじゃないですか。そこまでいかないと資産収入って意味では勝ち組っていう層にはなかなか入りづらいと思うんですよ。逆にルックスとかモテるとかそういう意味では、あとは整形とかしてね美しくなったとてなかなか伸びしろってないので難しい。じゃあなんだ喧嘩がすげえ強い腕力腕っぷしっていう意味でもなかなか勝ち負け、勝ち組ってだからすごい少ないんでね。そうね負け組勝ち組なんだろうね。勝ち組とか負け組とか気にしてない人が本当の勝ち組でしょうね。だってどうでもいい言葉ですもんね。この2つの単語知ろうが知りまいが自分の人生に何ら影響ないんで、そんなこと知る必要がないような生活してる人が、まあ、本当の意味で勝ち組なんでしょうね。あともしよろしければ自分を愛する方法を教えてください。なんかで言ってたのが自分を好きになった方がいい、これからも長く付き合うんだからっていうセリフがあって、ああかっこいいなと思ったんですけど、結局そうなんですよね。自分嫌ってたらねすげえ身近に嫌いなやつがいるってやっぱしんどいんで、それよりは好きになった方がいいだろうっていうその消極的な理由でもいいんで好きになった方がいいですね。
もう本当に消去法です。自分を愛する方法っていうのはないんですけど、自分を嫌いになると損することのが多いな、だったら好きになっとこうぐらいな感覚でいいんじゃないでしょうか。爪を噛む癖がやめられません。爪用の苦い薬や あれやってもダメなんだ。手袋なども試してもダメでした。ダメなんだ。あーそう、じゃあもうしょうがないんじゃないですか。爪噛む人だと思って周りも接してくれると思いますよ。まあそれを嫌がる人はいますけど、気にしない人も全然いるんでね。いろいろあって全日制の高校を辞めて通信制の高校に通うことになりました。通信制の高校では実践が大切だと言われたのですが、一日の勉強の予定はどのように組んだらいいと思いますか。うわーすげー大変じゃん。どうなんだろう、燃え尽き症候群になるからあんまり推奨されないんですけど、ひたすら勉強して一回燃え尽きた方がいいんじゃないかなと思いますね。通うことになりましたっていうことは、通いってそんなにまだ期間経ってないですよね。多分ある程度今モチベーション高いと思うんですよ。モチベーション高いうちに一回燃え尽きるまでやった方が僕はいいと思いますね。先に計画決めてしまうと、実は計画通り進めるのが苦手だったってなった時取り返しがつかないので、勉強へのやる気を出すにはどうしたらいいでしょうか。いや多分やる気は多分あなたあると思います。勉強どうしたらいいんだろうって悩んでる時点で、多分勉強しなきゃいけないっていうベースの考え方が持ってるはずなので、今ただ机に向かってるかどうかだけなんですよ。とりあえずこの携帯を置いて SNS 全部消して勉強に向かえば、多分あなたは相当勉強できるので。考え方の違う友達とうまく付き合う考え方や付き合い方を教えてほしいです。考え方が違うんだから、その人は友達じゃないんじゃないですか。考え方が同じ友達がまずいるんですよ、選択肢として。で、考え方が違う他人っていうのが一番端っこにいるんですよ。その真ん中なんですよね、考え方の違う友達っていうのは。だとしたら、その友達関係をずっと続ける必要は多分ないと思うんですよ。同じように考え方が同じ他人がどっかにいるはずなんで、その人の友達になってこっち側に持ってきた方がいいです。その人、友達候補っていうのは世の中いっぱいいるので、今の関係とか今周りにいる人だけで友達を埋めなくてもいいと思います。高校生向けの一問一答お願いしたいです。あまあね、どっちがいいのか両方一応やってるんですけど、難しいのばっかにしちゃうとね、ちょっとやっぱ本当に新聞幹部になるとも言われるし、あと俺もさすがに理系科目とかの高校だとセンターレベルとかでもあんま覚えてないのもあるので、勉強し直さなきゃいけないですね。でもできる限りいろんな一問一答を作りたいですね。最近仕事に対するモチベーションが下がり続けてます。前まで楽しいと思ってたことが今では苦痛です。モチベーションを上げてやる気が出る方法または考え方ありますか。それは続けなきゃいけないの、モチベーション下がってるのに。別の仕事は選べないのかな。人間ってその成長するしないに関わらず変化はするので、昨日楽しかったことが今日つまんなくなるのって当たり前にあると思うんですよ。苦痛なら仕事を辞めたらいいんじゃないのって思いますね。仕事辞めたら収入がなくなるっていう不安が大きいと思うんですけど、それと今の苦痛をやっぱ普通にシンプルに天秤にかけて、苦痛が大きくなったら仕事辞めた方がいいと思いますね。で、多分苦痛って今のところ解決策が俺今のところ3日ってなそうなんで、どんどん大きくなる可能性が高いと思うんで、どうせ仕事辞めたくなると思うんで、早めに転職した方がいいんじゃないかなと思います。はい、人ごとなのでこんなこと言っちゃいますね。尊敬している上司の方と話すとき緊張してしまいうまく話せません。どうしたらよいですか。すげえいいことじゃないですか。相手は不快に感じてないでしょう。あとは言うのがいいですよね。すいません、尊敬してるんで緊張します。尊敬してるってはっきり伝えるのってまあまあイニシアチブ取れるんでおすすめですね。会社の先輩から理不尽な扱いを受けてモヤモヤします。これくらいできないと困るとか、私の時なんてそんなんじゃなかったということを聞こえよかしに言います。その先輩は自身が育休明けの時にあまり優遇されなかったという思いを持っているようです。私の時なんて誰もフォローについてくれなかったと、これまた聞こえよがしに言っていました。私が同じ育休明けで定時に帰れるようにとか、あまり負荷をかけないように周りが配慮していることが気に食わないのかなと思います。ですが直接言わないのも腹立つのと、あと気分のムラがすごくて、機嫌いい時はそんなにというほどいろいろ教えてくれないので余計に嫌です。こういう人はどこにでもいるような気もするし、私の気の持ちようかと思います。人間って自分が得る機会がなかったかどうかって冷静に考えられず、他人が得してるのをなんか嫌う人っているんですよ。あれ、私は似たような状況で苦労したのに似たような状況で得してる人がいる。でも自分が得する人ができないから、相手の得してる部分を減らして、なんかイーブンの関係とかプラマイゼロにした気になりたいっていう、なんか算数ができない人が世の中にやっぱいるんですよ。そういう人が、まあ、この人は多分その先輩っていうのは完全にそうだと思うんですよ。別に、ね、このコメントしてくれた人が苦労したからって自分が楽できるわけではない。で、本当にそういう人って世の中多くて、
でも機嫌のいい時はいろいろ教えてくれるっていうなんかねメリットもまんま感じてるので、直接的にダメージがあること、迷惑をかけられてるのかな、まあまあ嫌味を言ってくるってことですよね。その人のね声色とかいっぱい録音して、その言葉をノイズキャンセルできるようにプログラムするのがいいんじゃないかな。その商品を AI 企業とかに提案して、似たような言葉全部、大抵ねそのオフィスで話される言葉ってまあまあノイズキャンセルしても成立すると思うんですよ。ルーチンワークもある程度あるだろうし、特にその人の言葉だけ、似たような言葉だけカットするっていうのが、その機能が生まれたらむちゃくちゃ商売になると思うんで、そこにしばらくちょっと注力してはいかがでしょうか。嫌な上司の言葉だけノイズキャンセリングできるアイテムは世界的に需要があると思うので、それをちょっと目指してみてはいかがでしょう。究極に疲れてると自分の履いているパンツを脱いでクンクンしてしまいます。なんか落ち着くんですよね。なんでなんでしょうね。私のカエルも好きみたいで、丸めて投げてあげるとおもちゃにして遊んでいます。むっちゃわかるわ。なんですかね、自分の中の臭い匂いってなんかむちゃくちゃ魅力的に思いますよね。そんなに不思議なことじゃないんじゃないですかね。自分はいつも何かを選択するときに全くやらないの0か、完璧にこなす100の2択でしか行動できません。程よく手を抜いて物事をこなすにはどうすればよいでしょうか。はー、この方がどういう方なのかやっぱ知らないんで、この文面ですか想像することはできないんですけど、サブロ理由として0、100でしか2択でしか行動できないとか、やるときはやるとか、いろんな理由を作ってることがまあ多いです。そういうケースの方が多いです。多分手を抜く術は人間誰でも持ってるので、むしろ50の仕事なんか誰も求めてないし、そういう生クラな仕事が一番困るので、100出す機会を増やした方がいいと思います。本当に完璧にこなす100を出せるんだな、それは才能なので、いっぱいその才能を生かしてください。いろんなことに対して100で挑んだ方がいいと思います。やらない理由としての、ね、0、100をみんな持ってきがちなので、特にまあちょっとの興味あることは100やった方がいいと思いますね。兄の高圧的な態度にストレスを感じてしまいます。お互い社会人で実家暮らしです。昔から兄弟仲が悪く口も聞きません。兄は私に気に食わないことがあると物に当たったり声を張り上げてきます。私も言いたいことを言おうと思うのですが、目に見えない圧と思っていることを言葉にするのが苦手で何も言えません。兄のことがいくら家族とはいえ害としか捉えられません。こんな兄どう向き合ったらいいですか。まあ読む限り多分害なんでしょうね。実家暮らしなんだ。実家から出れませんか。出た方がいいと思います。家族に尽くす必要ってそんなにないと思うので出た方がいいと思いますよ。気に食わないことがあると物に当たったり声を張り上げたりする。お互い社会人で、社会人でもこんなことする人ってやっぱ世間的には結構需要があるんですよ。 YouTube でね定期的になんか電車の中で大きな声を上げて暴れてる人の動画ってバズったりするじゃないですか、ショート動画で。みんな怖いもの見たさで見たいんですよ、ああいうの。なので今のうちにこのお兄さんが物に当たってるとこいっぱい動画アーカイブしといてください。で実家出て、もしかしたらあなたが一人で暮らす際の、うん、収入的な手助けになるかもしれないので動画撮っといてもいいんじゃないでしょうか。自分の言いたいことや伝えたいことを人にうまく説明することができません。どうしたら頭の中でうまく情報を処理し言葉にして伝えることができますか。頭の中で処理するっていうことがもう無理なんですよ、人間は。そういうのができないからみんな言葉とか文字とかパソコンであったりノートブックであったりスマートフォンっていう外部に情報を保存するツールをいっぱい生み出してきたわけで、頭の中でみんな処理してないです。で一瞬でやっぱ素早く返せる人ももちろんいるんですけど、あいつたちはその経験値があるからいっぱい返せるんです。そのパターンはあったなと、論理的展開ができるとか、もちろんそういうのはあるんですけど、そんな微々たる差です。元々のスペックの差なんて別にないので、それよりは経験値とかの方がめちゃくちゃ重要なので、頭の中で処理しようなんて思うんだったら、あの紙とペン用意して一個一個メモって、これとこれはこういうつながりだなっていうのを書いてください。メモ取ってる時点でね、やっぱあ俺のこと話をちゃんと聞いてくれてんだってメモ取るななんて怒る人はあんまいないので、ゆっくりものを考えてください。とにかく口数が多い人にね議論とか負けちゃうことが多いんですけど、何の意味もなかったり後々聞いてみたら変なこと言ってたりする人が多い。もう僕も含めてそうなんですよ。早く喋ってる人って基本的に変なことばっか言ってるんですよ。なんでそんな早く喋んないでください、ちょっとゆっくり喋ってくださいって一回断り入れて、プリーズスピークスローリーっつって一個一個
もうメモして話し合えばもう簡単にうまく伝えることができます。で、相手の言うことも理解できます。あ、好きな画家は誰ですか。うわー、ドラクロはずっと好きなんですけど、パッと見上手じゃなく見えるから好きなんですけど、でもかっこいいから。あ、でもミュシャとかやっぱシンプルに好きですね。やっぱおしゃれですよね。中学ぐらいの時からなんかその絵のタッチがやっぱかっこよくて、あ、かっこいい人だな、かっこいいイラストレーターっぽいなみたいなんで好きだったんですけど、ミュシャって名前がどうしても日本語の語感からするとすごい女性っぽいじゃないですか。すげえひげ面のおじさんなんですよね。そこも含めてミュシャっていいですね。おすすめの本で、漫画でも大丈夫です。あ、漫画でもいいんだ、教えてくださいみたいなのがあるんですけど、漫画だったらなんだろう、好きなのはあの手塚先生のアドルフに次ぐとかやっぱ好きですけどね。面白いですよね。火の鳥とかやっぱたまに読んじゃいますね。どれ読んでも結局面白いですもんね。売れてる売れてないの差はあるけど、売れてなくてもやっぱ大抵の漫画面白いからな。周りの人に私の悪口を言うのに誕生日にお祝いのメッセージを送ってくる元彼って何を考えてるんでしょうか。またチャンスがあったら軽くやりたいなと思ってるだけだと思いますよ。どんな話題でも自分の話にすり替え、楽しそうに昔話する同僚のじいさんばあさん、ともに70前後に並行します。どうしたらいいでしょうか。その人らをシカトしてください。その人らがいないところでみんなで集まってください。国語の勉強の仕方、古文現代文、語彙の増やし方、集中力のつけ方、記憶力を高める方法を教えてください。わあ、俺も記憶力高めたいですね。国語の勉強、原文に関してはちょっと勉強法ってのはほぼないんで、問題を解きまくって方向性とか、問題の意図をつかみまくるしかないと思うんですけど、古文っていうのは古文をたくさん読むしかないですね。そうすると当時の流行りとか物語の方向性とか、変な話癖みたいなのが分かってくるので、あ、この時代の平安時代の文章ってこういう風に進みがちだよねとか分かってくると簡単に答えられますね。平安時代の人が普通に読めた文章なので、読めりゃ答えられるわけなんで、読めるかどうかだけです。たくさん読むしかないですね。あ、じゃあツイッターの方にも。小学5年と3年の子を持つ親です。下の男の子は漫画も読まないぐらい本に苦手意識があります。そんなので国語も苦手で文章題の問題なども理解するのが難しいようです。あー、なるほど。文字を追うのがしんどいっていう人はいると思いますね。ラジオとか聞くのはどうなんですかね。しんどくないのかな。読み聞かせとかも苦手なのかな。そもそも言葉を追うのがしんどいっていう可能性もあるので、優しいその音源から入るのも手なんじゃないかなと思いますね。人見知りで人とうまくコミュニケーションが取れません、どうしたらいいですか。コミュニケーションが取れません、どうしたらいいですかって一文になってるんですけど、コミュニケーションが取れませんって丸を打ってください。相手がどう捉えるかっていうのを考えるのがコミュニケーションなので、そういうのを気にするだけでなんかうまくいくようになると思います。子供たちが勉強をしたがりません。ゲームや YouTube ばかり見ています。父親がひどいゲーマーで、子供たちもこのままゲーマーの道をたどり、ろくに勉強もせずに落ちこぼれになるのではないかと心配です。どうしたら勉強にも目を向けてくれるのでしょうか。はい、いや、父親がゲーマーだったらまあそれはゲーマーになりますよね。だってね、お父さんはゲームばっかしてて、でもなんとなく生きていけるんだから僕たちもそうでしょ、そうなるんじゃないのって言われたら反応ができないですもんね。いくらお父さんはもともと勉強して今の大人になったからゲームばっかやってても平気なんですよみたいなことって、それは聞く身も持たないですよね。お父さんが落ちこぼれてもいいっていう多分感覚でいるんじゃないかな。勉強しなくてもいいっていう感覚を持ってるから子供の前でいっぱいゲームできるんだと思うんですよ。これを解決する方法は現状ないと僕は思いますね。ゲームとか YouTube より魅力的な勉強ってないです。だって勉強よりつまんないゲームや YouTube なんてないでしょ。絶対ゲームや YouTube の方が子供にとって面白いんだから、いや、この環境では勉強に目を向けさせることは難しいんじゃないかな。テレビがね、娯楽の王様だった時代、やっぱテレビより魅力的な勉強は確かになかったんでね。どうやって自分が勉強したかっていうと、単純に勉強が好きだったからなんですよね。勉強がね、一瞬でも得意になればね、好きになるんですけど、これ難しそうですね。もしくはゲーマーとして暮らしていける方法を考えるのも手なのかな。ちょっと僕からはちょっと答え出せないな、ごめんなさい。コメント能力ってどうやって鍛えてるんでしょうか。いや、ちょっとこっちが聞きたいですね。俺はどっかで聞いたことをその場で言うだけですね。
なるべく自分発信にしないっていう責任を取りたくない怒らない秘訣を教えてください。怒らないことですね。それ以外にはないですよねこれって本当になんかどうすればどうなるみたいな、多分まあ怒らないってスイッチを入れる方法を身につけた方がいいと思うんですよ。もうひたすら怒らないを1週間続けたら怒らなくなります。このジャンルには怒らないっていうのを決めたら多分怒らなくはなるんですよ。俺はそうしてますね。ただ子育てしていてイライラしてしまうっていうのはやっぱこれまた別の問題なんでね、イライラをやっぱ解消してくれる信頼できる人を見つけるしかないですよね。知り合いと楽しく喋っていたはずなのに急にスイッチが切れたみたいに何を話せばいいか分からなくなることがよくあります。疲れたというか、なんで笑ってるんだっけと、何話せばいいんだっけってなります。そういう状態にならない方法や会話が続く方法を教えてほしいです。会話っていうのは途切れるものなので、ずっと喋ってる方が異常なんですね。まあこういうふうに何かを読んでそれに答えてる人が今多いじゃないですか。こういう悩み相談的なやつを真似してシステムを僕もこうやってやってるんですけども、こういうのって常にお題であったり質問が来るからずっと喋ってられるんであって、普通は喋ったり黙ったりするのが人間の会話です。一人カラオケ行くとずっと歌ってるわけじゃないじゃないですか。曲を選ぶ時間があるんですよ。そういうもんなんですよ。会話もすごい緩急があるんです。ずっと喋ってる必要なんてないんですよ、はい、で知り合いと楽しく喋ってた時って本当に楽しかったら黙ってても全然耐えられるじゃないですか。別に無理して喋る方法ないですね。無理して喋ってるってバレたらもう友達になってくれないと思います、ね、心を開いてる友達の前では安心して黙っていいと思います。母の日や父の日に贈り物をされてますか？いや、したことないですね。息子にスルーされると悲しくなるのは親のエゴでしょうか？いや、まあ悲しくなるでしょうね。多分うちの両親も悲しいんだと思いますけど、こう恥ずかしながら家族の誕生日とかも覚えてないんですよ。あ、兄貴が4月29日、その緑の日、今は昭和の日かだったんで覚えてるだけで、俺もう俺は7月4日なんですけど、それも、独立記念日だから覚えてるけど、別に結構忘れるんですよね誕生日とか。誕生日とは間違うけど、母の日父の日ってのはやっぱ本当に俺考えたこともないな。スルーされると悲しくなるんだ。でも息子さんはご両親のこと好きだと思いますけどね。僕も好きですよ、両親のことは。でもそれを決められた日になんかやろうっていう気にはさらさらなんないですよね。申し訳ないですよね。それはやる気が出ないから勉強したくないとか言ってる場合じゃないくらい受験が迫ってきて怖いです。やる気が出ないときはどうしたらいいですか？はあ、でもやる気が出ないんですか？やる気と勉強を分けて考えるのがいいんだとは思うんですが、どうでしょう、分けられないですかね。いやー、でもやる気が出ない、やりたくないのはもうしょうがないですよね。やりたくないもいっぱいありますけど、勉強しなきゃいけないこととやる気があるないがちょっと混同してるんじゃないですかね。やる気なくてもやった方がいいと思います。もちろんモチベーションが高まってる状態で勉強した方が効果は出るんですけど、モチベーションが低い状態でもやらないよりやった方が効果は出るので、やらざるを得ないっていう風に考え方をシフトするのがいいんじゃないですかね。とりあえずこの動画とかこのコメントを書くのをやめた方がいいですね。もう基本的にだからスマホとか捨ててもいいと思いますね今あの大事に思ってるものって10年後マジでいらないものが9割ぐらいなんで、はい、とりあえずスマホ解約しちゃってもいいと思いますけどね。その方が勉強できますよ、どうやったって。30代です。家に帰ると YouTube か TVer しか見てません。将来のことを考えて積み立て NISA はしているんですが、これだけで良いのでしょうか？あー、なるほど。30代でしてた方がいいことがあれば教えてください。でも積み立て NISA してるってことは金融に興味があるってことですよね。多分見てる YouTube も多分金融系の方が多いと思うんですよ。なら多分いいサイクルに入ってるんじゃないかなと思いますね。ただ積み立て NISA やったくらいで将来ビビったる額にしかならないんで、今ねどうしてもやった方がいいっていう人いるじゃん、いっぱいいるじゃないですか。あれ言うとアクセス数が稼げたり商品が売れるんですよ。積み立て NISA ぐらいで将来どうにもならないです。なのでそれを理解した上で行動した方がいいんじゃないかなと思いますね。金融資産をある程度将来心配なく過ごすぐらいになるには、まあね、入門としてはいいんですけど、入門させるのが目的にみんなあれ言ってるだけなんで、そういう意味では知ってた方がいい。そうですね、NISAとかで積み立てるぐらいなら支出減らしてなんか可処分所得増やした方がいいんじゃないかな。支出減らす方がいいと思いますよ。支出を減らす生活をできる術を身につける方が。
世界を征服する方法を教えてください。はあ、なるほど。何をもって征服なのかって感じしますね。地球という領土全部を自分の国にするっていうタイプの征服であったり、経済的に支配するっていう方法であったり、いろいろあると思うんですけど、武力か経済力かどっちかが必要なんじゃないですかね。ただ征服すると搾取する側がいなくなるので、あんまメリットはなさそうですけどね。でも侵略する場所がなくなると武力を行使する相手がいなくなるので、内部崩壊しちゃうっていうのが、まあ、歴史が大抵証明してくれてるんですよね。はい、外部になんか領土を求めるタイプの征服の仕方は、征服し終わった瞬間別の悩みが発生するので、また経済的に征服しようってなると、むちゃくちゃなお金持ちになったとして世界で一番世界の富の大半を手に入れているのは大金持ちになって好きなことをやるってなっても、それが征服なのかって話なんですよね。経済的な支配ってのはあんま退屈そうですね。結局お金持ちかどうかだけの話になっちゃうんで、征服したっていうかなんか実感がない気がしますね。うん、だからあんま征服しない方がいいんじゃないかなって思いますね。さて、ポルトガル語を勉強中です。新しい言語を習得するいい方法があれば教えてください。こっちが知りてえわ。すごいな、ポルトガル語を調べれんのかっこいい。きっかけ気になりますね。すごいな、ポルトガル語気になるな。どういう言葉があるんだろう。電話がものすごく苦手です。相手の表情も見えないし、声も聞き取りづらいし、途中で詰まってしまうと頭が真っ白になって何もできません。本当に怖くて緊張するので極力使わないようにしているのですが、仕事連絡等でどうしても避けられない時があります。どうすれば楽になるのでしょうか。今多いみたいですね、電話が苦手な人。仕事の連絡でどうしても避けられない。なるほど。まあ大抵はね、メールに置き換えられたりしてるんですけど、そうじゃない業界も確かに業種もあったりするのはなんとなく分かりますが、そういう人が多いので、電話が苦手な人同士で喋りませんかみたいな活動をしてみたらどうですか。まあ、電話ってどうせ廃れていくとは思うんですよ。不便なものなので、同じ時間でしか行動できないっていう制限があるものなので。でもゼロにはできないじゃないですか今。で、苦手な人は多いんですよ多分今。苦手な人が苦手じゃなくなる方法って慣れるしかないじゃないですか。電話慣れるための活動をしたらなんか金になりそうですけどね。金になるっていうまっすぐな結果が見えてくると、多分苦手なものでもできたりするんで、学生とかに需要あると思いますけどね。私には結婚を見据えて同棲している彼氏がいます。彼は今公務員ですか。7年間受験してきた医学部を今年も受験すると言われました。私には仕事を続けつつも子供を産みたいという夢があり不安です。はあ、なるほど。へえ、大事な人の夢を応援すべきですか。自分の夢を叶えるために別の方法を取るべきでしょうか。自分の夢を叶えた方がいいと思います。他人の夢のために自分の人生左右されるのは僕は嫌ですね。自分の夢を叶える方が多分幸せだと感じれるんじゃないでしょうか。なんかその方のね、その今の彼氏の子供が産みたいっていうのが夢だとしたら仕方ないとは思いますけど、多分そうなんねんじゃないかな。電車で通学しているものです。電車の中で一番効率的に勉強できるのって何の教科だと思いますか。いや、どの教科でも変わんないと思いますね。同じ時間の過ごし方なんで、どれでもいいと思います。でも電車の中って他にもその雑音とかマイナス、家に比べるとマイナスの要素は大きいと思うので、一番好きな教科がいいと思います。一番不得意教科をここで潰すのは難しいし、意外と点伸びなかったりして結局より嫌いになっちゃうんで、なら一番好きなことをやった方がいいと思いますね。せっかく通学時間とかってやっぱつまんないんで、つまんないことを面白くするには一番好きなことをやった方がいいと思います。悪魔のような分身にいつも俯瞰で見られている気がします。この感情どう扱ったら。寝てください。ちょっと疲れてるんじゃないのかな。よく人からあなたのダメなところは真面目すぎるところだと言われます。真面目すぎるのはいけないことなのでしょうか。いや、真面目な方がいいと思います。真面目すぎるところが良くないっていう人がただ不真面目なだけなんで、こういう時って往々にして真面目すぎるなんてことないですね。真面目なことで迷惑を与えることってあんまないので、融通が効かないとか、その別の言葉を真面目すぎるって言い換えてるんだとしたら、その一度反省してみてもいいと思いますけど、本当に真面目なんだとしたらそれは悪いことではないです。
質問なのですが、集団塾か個人塾どちらがおすすめですか？いや、個人塾の方がいいんじゃないですかね。高いけど、教科にもよると思いますけど、平均値に近い人は平均的な人と同じぐらい同じようなところでつまずきがちなので、最大公約数的な授業をやってくれる人の方が費用対効果は高いと思います。圧倒的にここが苦手だ、圧倒的に成績が悪いって人とか、もっと発展的なものを学びたいって人はもちろん個人塾じゃないと成立しないと思いますね。会いたい人に自分から誘うばかりで自分はあまり誘われません。いつも自分からなんで寂しいなと思ってしまいます。はあ、なんで誘わないのって聞いてみてください。それで大した理由がなかったら本命じゃないので、今後の付き合い方を考えてもいいんじゃないでしょうか。でも誘ったら来てくれるんだったら、意外とそれぐらいの人って続けてると楽な関係だったりするので、はい、あんまり自分の中の心のウェイトをその人に比重をね大きくしすぎない方がいいと思います。いつでも辞められる関係ぐらいに留めたらいいんじゃないでしょうか。まともに生きようとして疲れてしまうことが多いです。適当に生きるってどうすればいいんでしょうか。ああ、でも適当ってひらがなで書けるなら多分その素養があるんじゃないですかね。とりあえず漢字を捨てましょうよ。そうするとね、ある程度面倒くさいこととか逆に不便だなと思うとかあるんですけど、それを不便に感じなくなったら多分適当に生きていけると思います。相手に期待しない考え方とイライラしないコツを教えてください。期待するっていうのは自分からある程度のことをやってるんだから、これぐらいは返してほしいっていうギブアンドテイクの関係を求めてるときに期待してしまうんです。そんでそれがギブがなんかこっちのギブに対してテイクが少ねえなってなるとイライラしてしまうので、最初から何も与えなければそんなにイライラしないと思います。その場限りの友達しかできません。学校では一緒にいるけど休みの日に会ったりはしない。どうしたらもっと深い関係になれますか。友達ってそういうもんなんじゃない。休みの日には休みの日でみんなやりたいことあるでしょ。友達以外とも過ごす時間はあるので、いや深い関係にならなくていいと思いますけど。てか学校でも接してるなら十分深い関係な気もしますけど、どうなんだろう。どうしたらもっと深い関係になれますか。今深い関係になる必要がない人と無理やり深い関係になろうとしても、ね、相手も迷惑なんで、今少なくとも周りにいる人とは深い関係になれないんだと思います。もしかしたらいつかそういう人ができるかもしれないですけど、できないかもしれない。今までできないなら多分今後も深い関係になる人はできないかもしれません。相手も深い関係になりたいと思わない限り深い関係にならないですもんね。でもそれでいいんじゃない。どうしても必要かな。一人で過ごすのは好きですが、たまに孤独を感じることがあります。どうすれば一人でも楽しく過ごせますか。いや、一人で過ごすのは好きってことは一人じゃない時間もあるんですよね。これどういうことなんだろう。一人で過ごすのは好きなのに孤独を感じる。一人で過ごすのは好きなんですよね。で、質問はどうすれば一人でも楽しく過ごせますか。いや、好きなことしてるんだったら楽しいんじゃないの。孤独感じたら誰かのところに行きな、孤独を感じるまでがその一人が楽しい時間なんだから。で、その孤独を感じる時間が多くなってきたら多分一人が好きじゃないのよ本当は。みんなと馴れ合いをする楽しみを見つけてください。一緒にいるとしんどいから距離を置くと逆にずっとその人のことを考えてしまいます。一緒にいても離れてもどっちも苦しいです。身内です。自分の中の心の折り合いがどこにあるか分かりません。その人のことを考えたくないってことなんですかね。別のことを考えてたらいいってことなんですかね。まあ身内だから離れられないとかってことなのかな。身内、その人から迷惑を受けてんのかな。金を無心されるとかなんか分かんないけど、その人が社会的にあんまり一緒にいると自分の不利になるってあなたが思ってるのかどうなのか、ちょっと細かいことが書いてないんで分かんないんですけど、単純に心の中の折り合いをつけるってだけでいいんだったら別のことに集中すればいいと思うんで、今から全財産預金とか全部下ろしてきて現金にして、できれば、ね、かさばる千円札とかがいいんですけど、かさばるようにして毎日持ち運んでるとお金のことが心配になって他のことを考える余裕がなくなるんで、集中できていいと思いますよ。なんか一個のことだけね集中してると結構それはそれで幸せだったりするんで。姉が金を返してくれません。服を買ったりしてるなら先に返済してほしいです。おっしゃる通りですね。本当もうその通りですね。自発的にアクションを起こしてほしいのですが、毎回我慢切れでこちらが催促しています。いい方法はありますか。民事裁判ですね。身内だとしてもやっぱり法に照らし合わせるのが一番大事です。
お金はかかっちゃうんですよね、その分、それ自体裁判するっていうのはむちゃくちゃ労力かかるんですけど、なかなかできることじゃないので、相当夢中になれると思うので、服買うぐらいなら金返せっつって、その調停を申し入れるっていうのはすごい、俺はなかなかないエピソードだと思うんですよ。すごく魅力的だと思います。俺だったらそれやってみたいですね。めちゃくちゃいいな、面白そう。裁判にはなりようがないですけどね、いくら貸したか分かんないですけど、貸した金以上に費用はかかるんですけど、それ以上に楽しい経験はできると思いますね。大学4回生で授業も少ないですが、少ないからこそ玉の学校がめちゃくちゃ面倒くさいです。暑いし、大学受験の時の学力とやる気取り戻したい。わかるわ。そうですね、毎日ある面倒くささよりたまにあるちょっとした面倒くささのが絶対面倒くさいですもんね。わかるわ、大人だな。こんな共感呼ぶ文章をこんなところで書き込んだらもったいないよ。別の SNS でなんかバズるように書き込む術を身につけた方がいいんじゃない？これすごいいいこと言ってるからさ、この意見をいろんなパターンでちょっと発信してどれがバズるか試してほしいですね。いや、言ってることだってすごい正しいもん。でも受験の時の学力とやる気はもう取り戻せないと思って生きていいと思います。みんなそうなんで。10月で30歳になるんですが、未だに実家暮らしで、この周り両親と仲良く暮らし、婚期も遅れ、恋人はいないけど片思いしつつ韓国語の勉強をしながら仕事だけして年月が過ぎていくのかなと人生への焦りを感じています。一人暮らししたことがなくても自立していなくてもお嫁に行けるのでしょうか。マッチングアプリにいっぱい登録して片っ端からコンタクト取れば簡単にお嫁には行けると思います。自立してるしてないと結婚できるできないは関係ないです。結婚ってのはただの制度なので。養子や育った環境、今過ごしている環境、能力、物事に対する気力など何でもかんでも人と比べてしまうことが悩みです。どうして私だけ、どうせ私なんてとマイナス思考が止まりません。明るく前向きに生きるにはどうしたらいいですか。はあ、そうですね、養子や育った環境、能力、物事っていうのは、まあ、人と比べるためにあるものなので、どんどん人と比べた方がいいと思います。ただ比べた結果、あの人の方が優れてるなとか、それはただの事実なんで。例えば電車乗ってて自分の隣に座った人がすげえ美人で、すげえ頭が良くて、すげえ金持ってたとして、で左隣見たらすごい汚い格好で、すごいルックスが悪くて、すごいお金持ってなさそうだとしても、あなたの収入も見栄えも変わんないんですよ。周りがどうなろうが、あなたの、ね、個々のポテンシャルって別に変わるわけじゃないので、まあ、比較はするけど、それによって何か影響があるわけではないんですよ。もちろん競争するってなったら違うんですけど、あ、世の中優れてる人いるな、自分より劣ってる人がいるなっていうのがただ事実としてあるだけなんです。で、別の物差し使えば全然優れてなかったり劣ってなかったりする、いっぱい物差しがあるっていうだけの話なんで、事実は事実で、それに対して落ち込むっていうのはなんかすごいおごり高ぶった意見な感じがしますね。マイナス思考になってしまうというと、本当は頑張ればそこに行けるみたいな発想がどっかにあるからだと思うんですよ。誰かと比べて誰かみたいになるっていうのは、まあ、なかなか難しいと思うんですよね。それよりは自分の今のスペックをちゃんと理解して、足りない部分とか伸ばしたい部分と向き合っている方がいいと思います。まあ、それ続けてるとあんま周りと比較することも減るので、そっちの方が精神衛生上いいと思います。世界史に出てくるカタカナを正確に覚える方法を知りたいです。カタカナなんかあんなん適当につけたんだから覚えなくていいと思います。ただまあ世界史のねテストで出るから覚えなきゃいけないんですけど、あの雰囲気で覚えるのがいいと思います。エカテリーナ2世なのか、エカテリーナなのか、エカチェリーナなのかとかすごいあるんですけど、あのどっちでも大丈夫ですよ。まあ点数欲しいってなったらね、ちょっと重要なんですけど。内面が育たず年だけ重ねてしまいました。内面と実年齢がどんどん離れてずれていく感覚が辛いです。周囲の人はちゃんと大人になっていくのに、精神年齢を引き上げるにはどうすればいいでしょうか。ちなみに40歳ですが、内面は小学生の頃と変わりませんって書いてありますね。多分もう手遅れなんで、そのまま生きた方が多分楽しいと思います。だって今小学生なんですもん、中身が40歳分、だからどんだけ高くても12歳なんですよ、精神年齢が。28年分頑張るのってしんどいので、そのまま過ごした方が多分いいと思います。28年間その今まで上げなかった部分を育てる、しかも育て方が分かんないじゃないですか、精神年齢って。それを引き上げる苦労は多分割に合わないので、今のまま生きた方がいいと思います。しんどいです、ここから大人になる。大人にならなくても生きていける才能が何ならあるようなので、そのまま生きた方がいいと思いますけどね。 iPad Pro 買いたいのでぜひお金ください。
あげようかな。何に使うんだろう。めっちゃ面白いことに使ってくるんだったら全然お金あげたいですけど、普通にあったら便利ぐらいだったら冗談じゃないですよね。そのプレゼンをしてほしいですよね。勉強机がちょっとなんか歪んできて隙間にちょうどあるのが iPad Pro なんですよとかだったらめっちゃ買いたいですね。子育てするならこれだけは子供に伝えておきたいことって何かありますか。ちゃんとおしゃれを磨いた方がいいって教えますね。これ何も知らないままここまで来ちゃったんで、なんかおしゃれ分かってると多分相当人生楽しいっぽいんですよね。それは早めにやっぱ磨いておいた方がいいんでしょうね。3歳上の兄が働かなくてどこに行っているのか、1ヶ月に1回くらい帰ってきてまた出て行って困ります。トラさんじゃんもう。どういうこと。すっげえ気になるな。気になりますねこの人。こっそりつけてってみたらどうですかね。探偵雇うなり、まあ、探偵は金かんでね、暇そうな、同じぐらい暇そうなやつを見つけてちょっと兄のことをつけてくれって頼んで、ちょっと気になりますねこれ。いや普通に何らかのストーリーが生まれそうなんで、そのお兄さんのことをつけてって、まあ、名前とか伏せてどっかで発表したらちょっと僕は読みたいなと思いますね。無人島に持っていける本を1冊だけ選ぶとしたら何を選びますか。絶対本なんか持っていかないですよね。1個しか持っていけないのに。あ、なんか行きたい学部があるけど親御さんからはなんか名前が知れてるところに行ってほしいと。いや、なるほど。うわー、でもそれは無視していいんじゃないですかね。ただお金出してもらうならしょうがないと思いますけど、行きたい学部があるなら1年ぐらいバイトしてお金貯めるのがいいと思いますけど、自分で1年バイトするの結構おすすめですけどね。それでもやる気が途切れないんだったらやっぱ親も説得しやすいと思うし、そこまで反対しないと思うんですけど、1年なんか必要な資金稼ぐのでハートが折れるようだったら、多分冷める熱だったらやっぱ行かなくてよかったなって判断もできると思うので。まもなく20歳になるものです。カズレーダーさんは20代に意識して行っていたことはありますでしょうか。僕に対する質問じゃないみたいですね。すいません。タイムスリップするとしたらちょい過去大昔。なるほど。過去、大過去、未来、大未来みたいなことかな。環境が変わってんの怖いから過去にしか行きづらいですよね。未来ちょっと怖いですよ。未来はまあ帰ってこれるかどうかですね結局タイムスリップって。今がこんな楽しいのになんか知らない時期って リスクを負いたくないっていうのがありますよね。そういう意味じゃ、まあ過去はねある程度その今の知識を生かしやすいからいけるけど、未来はそこは嫌ですよね。寝りゃいけるし、未来はあんま未来行く理由はないですね。ドン引きするのをやめるのにはどうしたらいいですか。いや、してくださいよドン引きは。なんで全部受け入れようとしてんのよ。ドン引きしなさいよ。下ネタに限らず相手が破天荒な話をするとないわという顔をしているそうです。いや、それが普通なんだよ。下ネタとか破天荒な話するやつが悪いんだから、その場にそぐわないんだから、どんどんドン引きしてください。する方が悪いんだから、そんな話を。仮面してて将来は心配すぎてしょうがないんですが、仮面どういうこと。あ、仮面浪人ってことなんですかね。心配すぎてしょうがないんですが、受験期のメンタルコントロールやメンタル強くなる方教えてください。仮面浪人をやめた方がいいと思いますね。仮面浪人はほとんどメリットがないので、どういう大学を受験するのかも分かんないんで、ちょっとそこは分かんないんですけども、今いる大学でも大抵のこと結果出したりするんですよ。将来とかそういう先のこと考えたら、もちろん大学名っていう学歴が欲しいだとまた違うんですけど、自分のスキルを上げる能力を上げるって意味では別にどの大学でもあんま実際変わんないんですよね。なのでそうじゃなくて本当にいい大学に入ってるっていう学歴が欲しいんだったら、もう今の大学に行く必要ないと、まず仮面は絶対にやめるべきです。受験期のメンタルコントロール、それはもう仮面をやめて、そうすると勉強に向き合う時間が増えるわけじゃないですか。そっちに集中するだけで多分メンタルとか今より余裕が出てくるので、あんまり心配する必要がなくなると思います。急にイライラしたり怒ってしまうことが多く悩んでいます。どうしたら怒りの感情をコントロールできますか。どうなんだろう。よく言うのがね、5秒なり6秒なり黙るってから行動すると、なんかねアンガーマネジメントみたいに怒らずに突発的な何かをせずに済むと思うんですけども、
急にイライラしたりっていうのは何かされてってことじゃないとしたら、それは生理的な原因だったり年齢から来るものだったりするので、別の原因があるんじゃないですかね。怒りをコントロールするより、そのホルモンバランスがそっちの可能性はないんですか。そっちをちょっと考えてもいいと思います。息子が進学校を自分で希望して受験し受かったのですが、その後モチベーションがだだ下がり全く勉強しなくなりました。課題も進みません。私は息子の将来に大きな期待はなく、生活している、していける職業につき幸せに暮らしてってくれればいいなくらいにしか思ってないですが、最低高卒はしてほしいですし、せっかく受かったのだから物事をやり遂げてはやり遂げることはしてほしいです。言っても反抗してくるので最近は言わないようにしていますが、進級できなくなるのは困るので、どうしてもこちらが焦ってうるさく言ってしまう時もあります。言えば息子も怒るという悪循環です。お手上げです。7月は学校さえも行かなくなりました。夏休み明けはオンラインになり、今のところ授業を受けているようです。いじめられているわけでも全く勉強を理解してないわけでもないようです。どうしたらいいでしょうか。モチベーションが下がってるっていうのが最初頭にあったんで、多分勉強についていけてないと思いますね。全く勉強を理解してないわけではないようですってこの方は言ってるんですけど、多分ついていけてないんじゃないですかね。進学校受験して受かった、やっぱその受験の勉強ってしんどいじゃないですか。それがまた続くのかってなった時に、やっぱモチベーションが下がるケースやっぱ多いんですよ。続けらんねえなって、しかもみんな同じレベルなんで、進学校ってやらないと落ちこぼれちゃうんですよね。進学校じゃなければ基本的に落ちこぼれても全然挽回できるんですけど、みんなが常に前進している中でやっぱ一回落ちこぼれるとなかなかしんどいとは思いますね。勉強が得意だったら絶対にモチベーション下がんないんですよ。いや、もう得意すぎてもう天才で全て理解できるってなったらモチベーション下がるかもしれないですけど、基本的にテストの点がいいっていうのはむちゃくちゃやっぱ快感なんで、授業についていけてないってことをちょっと理解してあげた方がいいと思いますね。お母さんなんで全く勉強理解してないわけではないようですって思いたいんだと思うんですけど、多分理解できてないと思います。でそれはしょうがないことなんで、多分な、合格できてる時点で多分授業は頑張ればついていけるはずなんで、頑張らなきゃいけないんですけど、ちょっとそこをフォローしてあげた方がいいんじゃないですか、ね、でも多分もともと頭はいいし要領もいいタイプだし、努力すればできるタイプの子だと思うの で努力することも本来はできるタイプだと思うので、今差がついてしまってるってことはモチベーションを下げてる原因だと思います。下がってもいいんだよってなんか理解させてあげるのがいいのかな、この文章だけだとそれぐらいしか僕は分かんないですね。苦手な人、合わない人に対して明らかにテンション低く対応してしまいます。そつなく対応するにはどういう気持ちいることが大切だと思いますか。いや俺はもうそういうのすぐテンション低くなっちゃうんで分かります。そつなく対応する必要あんのかな。今この人がなんかある程度人生が満足だったらこのまま人によってテンションを変える生活の方が多分合ってるんでいいと思います。ただもうちょい何かを良くしたいって欲求があるなら何かを変えなきゃいけないわけで、その変える一つの要素として苦手な人や自分に合わないなって思う人にハイテンションで接するといいことがあるかもしれないって仮説のもとに行動してみたらいいと思います。別にそつなく全員にうまく対応するんじゃなくて、苦手だと思う、今まで苦手だと感じてた人に対してハイテンションで接するともしかしたらいいことがあるかも、今までやってなかった人生のね一箇所変える要素として、それをやってみてプラスなことがあったらそれを続ければいいと思うし、プラスなことがあれば続けやすいじゃないですか。そつなくとかそういうなんかよくわからないざっくりした意味じゃなくて、明らかに人間関係がうまくいくとか出世するとかそういう現実的なプラスがメリットが見えたら頑張りがいがあると思うんですよね。でも逆に苦手だと思ってた人にハイテンションで接しても何もなかったなって思ったら別に今までの状況に戻るだけなんで、いつでもやめることができるので一回試しにやってみたらいいと思います。出世するとか収入が上がるとか現実的な俗っぽいメリットで物事を考えるとあんまり心のことを気にしなくていいんで楽だと思いますね。既婚者合コンについてどう思いますか。夢のある言葉だと思います。最高ですね。既婚者っていうただのね、何の別になんか魅力的でも何でもない肩書きなのに、なんで合コンの前につけるだけでなんか、なんで勝手にこっちが甘美な想像しちゃうんでしょうね。いいな、既婚者シリーズ他にも聞きたいですね。そんなところですかね。既婚者合コン、いい言葉だな。
自営業をやっていくとして交友関係を広げる努力は必要ですか？めっちゃ必要じゃないですか。自営業なんですよね。絶対必要だと思います。まあ、どういうその商売をされてるか分かんないですけど、人脈ほどかさばらなくてかつプラスになるものってないので、人脈なんて簡単に作れるとかそんなんなくても戦っていけるみたいな、やっぱノウハウとかって世の中今溢れてるんですけど、そんな人でももらえるなら 人脈が欲しいんですよ。急にはい人脈ですってもらえるなら、それが昔からやっぱ変わってないんですよね。あっても使わないって選択肢が取れるので、そういう意味ではやっぱこういう関係は広い方がいいと思いますね。明日は晴れますか？晴れてる場所はあると思いますよ。地球のど地球ってことですもんね。多分どっか晴れてますよ。今年入社した高卒の新入社員に仕事を教えているのですが、日が経つにつれ私に慣れてきたのか舐めているのかと思うことがあります。確かめ算してごらんと計算をさせたら合っていたようで、イエイと言われどうという顔で見られ、しかも残業中で相手するのが辛くてしんどいです。かなりストレスです。あまりふざけた人間を相手しなくても良いでしょうか？ほえー、まあ、ずっとやられたら毎日やられたらしんどいのかもしれないですけど、今この話を聞いて僕は面白いと思ったんで、あの面白いエピソードが手に入ることってなかなかないんですよ。こいつをあのどうせ使えるようにならないやつだと思うんで、あ多分舐められてると思います。これ間違いなく舐められてると思いますし、あのこいつが使えるようになることはないし、多分遅かれ早かれやめるだろうと思いながら接していいと思います。でもこのエピソードが面白いんで、面白いエピソードをくれる人間って相当レアなんですよ。めちゃくちゃ珍しいんですよ。レアリティが高いんです面白い人って。なのでどうせ辞めるんだからこいつを思うさま泳がせた方がいいと思います。今はねイライラするかもしれませんけど、逆にそんなやつなのに形になった一人前になったらまあ儲け物ぐらいなんで、ふざけたやつってあの年取れば取るほど周りにいなくなるので、あのやっぱ貴重な人材だと思いますね。だって周りも多分このこいつのことそんな好きじゃないと思うんですよ。分かんないです。この書き込んでくれた人だけが舐められてるんだとしたら別の方法もあるんですけど、多分大抵の人を舐めてこいつは接してると思うので、こいつ以外でそのね共通の敵だから話し合えるじゃないですか。あいつ腹立つな、共通の敵がいるって結構人間関係が円滑にいく一つの材料でもあるので、健全かどうか不健全かはあるんですけど、でも共通の敵がいるといやこんなに潤滑油になることはないので、イエイとか言うやつやっぱ面白いんで、はい、しばらく泳がした方がいいと思います。まあもしかしたらねその会社にダメージを与えるような大失敗するかもしれないですけど、大失敗そうなような仕事を与えなくても、ちっちゃい失敗でもこいつは大失敗するので、あのしばらく泳がして、はい、ドキドキを楽しむ余裕を持っていいんじゃないでしょうか。イライラしないようにする方法があれば知りたいです。なるほど。すぐ甘いもの食べるのがいいんじゃないですかね。甘いものはやっぱ最強だと思いますよ。その分太るっていうのがあるんですけど、イライラしなくて済むならそっちの方がやっぱ健康的な気がしますね。何歳まで行きたいですか？いやまあ500は行きたいですよね。とりあえず早起きのコツ、早寝ですね。結婚してない女性を正直なところどう思いますか？未婚の女性と思います。それだけですね。どうとかじゃないですね。受験生の時何時間ぐらい勉強してましたか？本当に恥ずかしいぐらい少ない時間しかしてなかったですね。高校3年の夏ぐらいまではほとんどやっぱ教科書も買ってなかったんで、全然勉強しなかったんで、あんまりそのこういう質問に答えられないんですけど、今もし受験生高校1年生に入り直すとしたら毎日めっちゃ勉強すると思いますね。今36になって勉強が本当に楽しくなったんで、今はしなきゃいけないっていうのがあるんでね、しんどいと思うんですけど、頑張って体力の続く限り勉強してください。荷物多い日は10キロ持って2時間かけて音大に通っています。へえ、大物になるので都内防音室付き賃貸借りてくれませんか？ああ、大物になってくれるならいいですよ。ああ、借りようかな。でもこういう人って借金するのはすごい嫌がるんですよね。本当に大物になってくれるなら全然苦じゃないはずなのに、じゃあ1000万円貸しますって言うと、貸すんですかみたいな感じになるんですよね。本当に借りてくれるんだったら、あのちゃんと借用書書くんで1000万円借りてくれるんだったらなんかいいなと思いますけど、ちゃんと利子もつけて払い返してくれるなら全然いいなと思います。抵当とかちゃんとつけて。例えば進路や就職などさまざまな岐路で迷った時、何を大切にして進む道を決めていますか？自分が迷った時、迷うなら選択しない方が僕はいいと思いますね。
あのやらない後悔よりやって後悔っていう論がどうしても世の中あるんですけど、やらない現状維持も全然選択肢としてあるので、やって後悔はそんなに実はいい選択肢じゃなくて、やって成功が一番大事なんですよ。でも成功しないんだったらどっちも後悔という形では同じなんで、別の選択肢がすぐ見える分やらない方が俺はいいと思います、ね、大学時代にこれやっとけばよかった、これやっといてよかったと思うことはありますか？やっといてよかったって思うことは、今はあんまないかな。あでも、そうですね、あの汚い部屋で暮らすっていうのは自分の経済的な生活環境をね、上昇させたいっていう気持ちを削ぐっていう意味では、まあ、やっといてよかったかもしれないですね。やっとけばよかったは、別の大学に入ればよかったと思いますね。漠然と、あなんか嫌だなと思う時があるのですが、なんでか分かりません。分かんないのか。そうですか。分かりません。分かりません。悲しいことから立ち直るためにはどうしたらいいでしょうか。レゴとか作るといいと思いますけどね。あの悲しいこと、身内の死とか取り返しがつかない、もうリカバリできないような、本当に取り返しがつかないことから立ち直るのはまあ難しいと思うんですけど、人間ってそこまで複雑じゃないと僕思ってるので、意外とどうでもいいことに熱中するとその瞬間はやっぱり忘れられると思うので、それが映画であったり漫画であったり音楽であったりいろいろあると思うんですけど、そういうものは意外と試してらっしゃると思うので、まだ試してない単純作業をやってみると意外と心はリフレッシュできますね。心理的な疲労は肉体的疲労に移行させることは、移すことはできるんですけど、それ逆は難しいんですよね。だから心が疲れてるときは体めちゃくちゃ疲れさせると、そっち側に意識がある程度移行して、でもこの肉体的な疲労は寝たりしたら回復できるじゃないですか。それを繰り返すのは結構ありだと思いますね。いや科学的エビデンスはそんなないんですけど、でも経験則としてそれをやっぱやってる人が多いので参考になるんじゃないかな。あったらいいな、作るとしたらと思うテレビ番組は、芸人仲間、同期ぐらいの仲いい芸人さんたちとクイズ番組をやりたいですね。やっぱクイズ番組は単純に得意だし好きなので、自分で作った何の意味もないクイズいっぱい出したいですね。最近作ったクイズで、あの屋根の部分の切り抜いた写真だけ見せて、この屋根は世界遺産のお城かラブホテルかって当てるクイズがあるんですけど、これ結構面白いんですよね。マジでむずいんですけど、あんま出す機会がないんでね、これそういうクイズ番組はやりたいですね。全然そんな話なんか来ないですけど、やれたらいいですね。高卒なんですが、もともと夢がなく特にやりたいこともないまま就職し、何気ない毎日で今をだらだら過ごしています。やっぱり一度きりの人生、何か目標掲げて生きていった方がいいのでしょうか。いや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 、一度きりの人生なんだからだらだらした方が俺はいいと思います。2回3回あるんだったらね、今回リスク取って頑張ってもいいけど、1回しかないんだからもうへいへいボンボンとくっちゃねくっちゃねしたいですね。だらっとしたいですね。来世があるなら今回頑張る気になりますけど、ない可能性の方が高いんで、ダラダラしたいですけどね。めっちゃ真面目な質問なんですけど、生きてる意味って何だと思いますか。いや生きてる意味はないと思いますね。僕は全くないと思って生きてますね。生きてる意味があると意味に沿った行動を取んなきゃいけないので、意味がないと思って僕はずっと生きてます。もし生きてる意味があるとすれば、ダラダラ生きることが許されなくなっちゃいますもんね。意味がないと思うから寝坊したり夜更かししたり朝からお酒飲んだりできるので、意味なんて持たない方がいいと思います。自己肯定感が強い方が苦手です。スルーの上手なやり方を知りたいです。自己肯定感ってマジ最強なんですよね。持ってる人ってどうなろうがもう OK だから、だから身につけちゃった方がいいと思いますよ。まあ自己肯定感持ってる人大概成長しないんで、まあ周りにはね応援して迷惑かけるんですけど、自己肯定感を持ちつつ成長できる人って本当に、まあ、成功者って、ね、多いんですけど、まあ、珍しいケースなんで、状況に応じて、あ失敗したな、だから改善しようっていうのが本当は自然なんですよね。自己肯定感を持ってる人は本当に麻薬やってるのと同じような状況なんで、まあ、苦手なのは分かるんですけど、スルーというか、まあ、幸せそうだなって思って見るのがいいと思いますね。少なくとも迷惑をかけてるんじゃないような気がしますね、この文面から察するに。誰にも迷惑かけずに合法的にラリってる人だと思って遠くから見守ってあげてください。
若い子に嫉妬してしまいます。若い子や次の世代に自分の立場や人間関係を取られてしまうのではないかと恐れ嫉妬してしまいます。あーなるほど。あーはいはいはい。まあでもあなたもね、若い時に老いた人の立場を奪ってきたんだからそれはしょうがないんですけども、あーでも同世代の芸人とかの話聞いてるとやっぱりね、第7世代に嫉妬してるっていう人は多いと思いますね。でもその人もね、上の世代から嫉妬されてるだろうし、逆に上の世代を嫉妬することもあるし、嫉妬するのはしょうがないんじゃないですか。自分より優れてる人が世の中にいるってことですからね。絶対人間は絶対にその時代遅れになるわけじゃないですか。そこは受け入れるしかないんじゃないですかね。ずっと一線を走ってるのは無理だと思いますし、一線走ってる人も走ってるふりをしてるか若い人の目をうまく積んでるだけだと思うので、そんなにそうこればっかりはしょうがないです。やっぱ老兵は死なずただ消え去るのみなんてね、昔の人も言ってましたし、これはもう受け入れるしかないですね。もしくは不老不死を目指すしかないです。私はすぐに泣く癖があり、怒りがこみ上げてくると涙が出てきます。人に怒られても泣きたいわけでもないので勝手に涙がこみ上げて泣いてしまいますし、人に対して腹が立つことや理不尽な目にあった時など怒りとともにどうにもできない無力感でどうしたらいいのか分からず泣くしかできません。この感情の起伏に疲れてしまいます。どうしたら泣かずに済むのか、こんな自分とどうやってうまく付き合っていけばいいのでしょうか。なるほど。まず人に怒られないようにするべきですね。そうなると怒られなければ多分泣かないはずですし、で人に腹が立つ状況にならなければ多分泣かないわけですよね。多分泣く癖があるわけじゃなくて、感情が動くことが多い現状に問題があるんじゃないですか、ね、もっとフラットに過ごせる場所に行くか、フラットに過ごせる働き方をするべきじゃないでしょうか。働いている職場なのか分かりませんけど、それがでも怒られるってことは自分より上の立場の人がいるってことだと思うので、怒られない術を身につけた方がいいんじゃないですかね。この人がいい悪いじゃなくて、怒られることには原因があるんですよ。多分その上の立場の人から見て間違ってることをやってると怒られちゃうわけなんですよね。自分この人が世間的には正しいことをやってたとしても、その狭いコミュニティ上の人とこの人っていう上下関係がある一対一の場では上の人の方が正しいことが往々にしてあるんですよ。でそれはそれとして、納得するしかないと思いますね。じゃないとずっと怒られちゃいます。自分では間違ってると思ってるけど怒られたくないから間違ってる手段を選ぶっていうのは、まあ、しょうがないと思うんですよ。泣きたくないじゃないですか、怒られたくないし。でもそれが不健全だなと思うなら、その関係性を解消する、つまりその怒ってくる人から離れるしかないですね。まあでも泣いてもいいんじゃないですかね。あんまりそんなあの人泣いてるなと思うぐらいで別にそんな気にしなんないと思いますけどね。まあ、多少軽い後ろ指は刺さるのかもしれませんけど、あいつすぐ泣くなって言えるかもしれませんけど、まあ、そういう人なんでしょうがないですよね。他のところで結果出せば別に平気だと思いますね。すげえ泣くけど仕事できるなら問題ない気がしますね。志望校の合格基準点に届いたり届かなかったりを繰り返しているのですが諦めた方がいいですか。いや諦める必要ないんじゃないですか。諦めるってことは受験をやめるってことですもんね。受験はした方がいいと思います。たまたま受かることは全然あり得るので。もちろんね、一本その1校しか受けないってわけじゃないですもんね。他も多分受けると思うので、いやたまたま受かる可能性の方が高いので全然受けた方がいいですね。ただ落ちてもそんなへこまなくてもいいと思います。偏差値が1とか2とか3、4、5違うぐらいの差なんて大した差じゃないので。分かんないです。この人が東大受けるなら全然違います。東大は絶対行った方がいいんですけど、そうじゃないならどこ行ってもそんな変わんないと思うんで気にしなくていいんじゃないかな。別のとこでも同じようなことは学べますし。自分がすごく浅い人間に感じます。物事に関して関心を持てず、全てに関して適当に何も考えず生きています。いいじゃないですか。 ある意味幸せだと思うのですが。いや幸せだと思いますよ。人として何か欠落しているように感じます。日々の楽しみなど、私に対して日々の楽しみなどありますか。楽しみはいっぱいありますね。もう今日は昨日に比べて腰が痛くないとかでも十分楽しいですし、興味が持てないっていうことが何か欠落しているように感じる。どうなんですかね。むしろ何かに集中する。人間の持ってるキャパシティ決まってるので、使えるそのリソースは決まってるので、それを何かに集中させるってことこそどっかを欠落させると思うんですよ。すごく浅いってことはまだ何者にも関心を持てないとは言ってますけど、関心を持つ余裕があるはずなので、多分関心を持ったらそこにね集中できるじゃないですか。むしろ今が満たされている状態だと思いますね。ずっともう浅い人間だって思うぐらいで生きた方がいいんじゃないですかね。